日はどうされたんですか？主が、はい、主がですね、はい、私見てもらうと分かるんですけど、はいはい、小さいじゃないですか。そうですね、はい、だいぶ華奢なお体されてますね。そうなんですよ、ですけど、はい、主がですね、はい、まあ、私を1とした時に、主確か15ぐらいあるんですね。1とした時に15倍ぐらいの大きさ。大きさ、大きい方なんですね。そうなんですね。大きい方に雇われてるっていうことですかね。はい、そうなんですよ。なんですけど、はい、乗ってくるんですね。乗ってくる。私乗ってくるんですよ。でどういう意味の乗ってくる、はい、上に乗るんです。上に乗るというのは、はい、あなたが下になる。そうですね。私が走るんです。走るんです。乗せて走るんです。乗せて走るという契約をされていらっしゃるということですね。はい、最初は小さかったんです。あの人も。最初は小さいもんですよね。はい、最初はそう。だんだん大きくなられて。だんだん大きくなって。15倍ぐらいに。だいぶ大きくなっちゃって。ええ、それで、ですけど、いまだに私のに乗って走り回されるんです。ああ、まあでもそういうお話で契約されてるんでしたら、はい、仕方がないのかと思いますけども。最初と違うから。最初は、はい、あれですかね、はい、そんなに大きくなるということを知らなかったという、はい、そうですね。そういう契約だったんですかね。なんかこう、いろんな、あれなんですよ。方たちがすごい、はい、うちのいろいろ固い主に、はい、こう戦いを挑んでくるんですね。ああ、なるほど、はい、それで、はい、そうすると、倒すんで強いんです。やっぱりあの人強いんです。あなたの雇用主の方がお強いので、はいはい、強い、すごく強いんで、強いんで、はい、それで、どんどん人が死んでいくんですね。ああ、なるほど、大変ですね。そうすると、なんか、あの人何を思ったか食べちゃうんですよ。食べる。はい。食べるというのは食べます。どういった意味で召し上がる。本当にお食べになる。肉として食べます。あ、肉としてお食べになる、はい。それはちょっと問題ですね。それでどんどん大きくなっちゃって、それででも大きくなって強くなっちゃったんですね。ああ、なるほど。強くなっちゃったんで、強くなりすぎちゃったんで一旦弱体化入りました。はい、で調整をされて、はい、一応殺殺が入って、はい、ちょっと調整しますよということになってる、はいはい、ということで、じゃあ関係は良好になったということで、はい、それでも大きいままなんです。あ、大きいまま、大きいままなんです。小さくしたい。ずっと大きいです。ずっと大きい、はい、なので倒してください。ああ、そうですか、はい、もう耐えられません。もうちょっと倒し、私倒されない、倒られません。おい、あっ、えい、どこに行くの。どうされました。任せましたよ。あなたの今ダメなんで。おい、はい、走る、はい、今行きます。今すぐ行きます。じゃよろしくお願いします。さよなら。行ってしまわれた。誰だったんだろう、あれ。大間さん行っちゃったじゃないですか。え、行っちゃったじゃないですか。何のことですかね。誰か、うん、うん、誰だったんでしょうね、うん、あのね、誰だったんだろう。すごいマジレスされてるんで一応言っときますけど、うん、あのそういうフィクションですから気にしないでくださいね。フィクションですね。本当に、設定がどうとかはね、どう広げても下ネタになるなと思っても。僕の頭がちょっとおかしかったんですね。うん、動画、はい、
どう考えてもちょっとね、まあちょっとまあ、まあ自分がね、何とは言えないから、ですけどね、そうですね、はい、そうなんですよ。いろいろ、うん、夏だからかな。そう、割とね、設定とかこれ見ないで、あれをあのムービー見たりすると、みんな、なんでこれブラックじゃんみたいな、そうですね、可能性あるから、ちょっとね。そうだよね。そうでしょ。15倍ってね。だいぶでかかった。15倍で。だいぶで、10倍ぐらいかんだけど。15倍で乗ってくるとか。ちょっとね。うん。そうそうそう。ちょっとまあ一応モザイクかかったんで誰だか分かんなかった。分かんなかったですけどね。そう、あくまでね。そう。インタビューをね、そういうのもあるかもしれません。そうだね。はい。どうこうの話かはちょっとじゃあちょっと言えないけどもっていうところですよ。ね、はい、はい、というわけで、夏も終わりが近づいてまいりました。8月の24日でございます。24日だね。そうなのよ。気づいたらもう8月終わんだね。終わります。ああそうか。この雨が止んだらもう赤トンボが飛んでんじゃないですかね。あ、確かにそうかも。うん、楽しみですね。今年も海もプールも行かなかったな。まあ、ね、行かないですね。俺ね、海のプール10年海のプールって何ですか。海にもプールにも。大磯ロングビーチの話をしてる。大磯ロングビーチも行ったことは、うん、でも中学校高校の時ぐらいだね。お、行ったことあるんですね。一応箱根だったから、まあ近いっちゃ近かったんで、行ったことありますけど。ヤゴユダって死んでるってマジか。え、そんなことないだろう。生きててほしい。ヤゴが死ぬ？今年でもあの、セミ、はい、いるじゃないですか。セミね、夏になったらセミ出てくるじゃないですか。あの、だいたいひっくり返ってるセミを見かけて、セミ爆弾とか言うでしょ。まあセミファイナルっていうやつね。セミファイナルっていうでしょ。そうね、今年のセミ普通にこういますよね。え、そうなんだ。地べたに。え、まだ裏返ってないってこと？裏返りはしてないけど、地べたにこう、よくいますよね。なんでだろう？あれ、なんか、初めて見んのさ。初めて見るの。え、上にいると暑いから下に行ってんのかな？そんな感じ、涼んでんすかね？涼んでんのかな？え、ほんと、なんか、セミ自体が、いつもより少ない気はする。まあ、少ないのは少ないですね。なんか、ていうか、まあ、ほら6月の下旬で暑かったから、早めに生まれちゃったのかなみたいなイメージがあって、8月入ってからあんまり聞かなくなっちゃったなみたいな。そうだ、セミもちょっとその気候によってね、やっぱ熱とかでさ。まあ、雨も少なかったからっていうのはありますよね。雨降って暑くなると出てくるらしいですけど。土下座ゼミっていうの？土下座ゼミっていうの？知らない、それ。あとその、めちゃめちゃこれから羽化しますっていう幼虫もいっぱい見た。え、今年何それ。地べた歩いてる幼虫めっちゃ見た。あ、芋虫的なやつってこと？いやいや、セミの幼虫。あセミの幼虫ね。セミの幼虫がこれから羽化するんですわしみたいのすげえ見た今年。マジで。うん、たまたまそういう日だったのかね。そうで、成虫になってもこうやってなんか地べたに、地面から抜け出せない感じだ。そうなの。何なんですかね。だから、地べたにこう張ってるから急にびっくりしてビーってなんないから安心して、ね、なるほどね。みりんさんは自宅のなんか玄関の前にやっぱセミファイナルがいて、あのほんと30分ぐらい格闘したっつって。格闘も何もほっときゃいいじゃないですか。いや、俺らからすりゃそうよ。別にさ、セミだセミだ、サスケみたいになってんでしょうね。今、あーいって30分ぐらいしたってこと？なんか、ずっとんで、ミニさん、なんか、なんて、管理人さん呼んで、管理人さん呼んだ呼んで、管理人さんが手掴みでペッツってやってつって書いてあったよ。おいおいおい、それは甘えすぎだろ。いや、それぐらいやっぱりセミファイナル嫌な人は嫌なんですよ。裏返ってたのかな、じゃあ。まあ、でしょうね。そばを通るのもダメなんだ。そば通った時にビーってなるのが怖いでしょ。そういうこと、そういうこと。距離だよね。うん。慣れるっ
って。いや、石は投げちゃダメだ。いや、お言うた俺ら男の子だから、虫とか平気じゃん。うん、いや、全然平気じゃないです。え？いや、全然平気。おじさん虫ダメなの？もう、あの、大人になって、セミじゃない、虫はもう、苦手ですね。マジで？もうだって潰しちゃ、僕もう鍛えられちゃ、潰しちゃいそうで怖いです。どういうこと？こう、軽くつまんだつもりから、ちょっって。どんなのさ、思ったよりお前柔らかいじゃねえかってなるの怖い。あのさ、バトル漫画の主人公じゃねえんだからさ。そんな感じしない？鍛えすぎちゃって、力のコントロールができない。おい、暴れんな、やいってやった時に、ゆって。それちょっと。でも弱すぎると暴れるじゃん、あいつ。波紋かなんかじゃねえよ、それも。弱すぎると暴れる。それをこう、じっとしろってなった時に、うってなりそうで怖い。そんなことあんのかね。腕の一本とか折っちゃいそうで怖い。でも、あ、ほら、俺すごいわかるって、ほら。え、ほんとに？ねえ。G とかは？ G は手掴みしないよ、俺は。いや、まあ、俺も別に手掴みは好んではしないけど。なんでここで僕は、ゴキブリは素手で掴みますって。いや、掴めるって言うんだって勇者だから。掴まないよ。そっか、さすがに掴まないか。そんな、だって、あれじゃん、おとなしくしてないじゃん、ゴキブリは。やつはおとなしくしてないですね。ただ、バックはできないから。おぉ。やつは、性質上絶対バックはできないんですよ。じゃあ、後ろから攻める。後ろから攻めれば、絶対にこっち側に来ることはない。でも、素早いじゃない。まあ、前には行っちゃう、ね。後ろから追ってったら、こう、壁登ってきて、こう、クッて来るじゃないですか。あいつらこう登ってくるじゃん。まず相手の進行方向にコップでも何でもいいから置いて、で後ろから追い立てれば中入りますから。あ、追い立て量ができる。追い立て量ができる。だから意外に追い立て量に引っかかるんでやったら。掃除機では吸いたくないですよ。掃除機吸うの絶対ダメだからね。掃除機はダメだよ。あれは本当にダメだからね。君んちの掃除機の中には卵がいるぞ。そうですよ。あそこ本当吸った後にすぐ絶対やめなさい。そう、その袋を捨てたりとか、中に何殺虫剤入れて捨てるとかやりゃいいんだけど、そのままの人いるからね。吸って。私素足で踏ん、やめろやめろ。さあゲームしようぜさあゲームしようぜ。ホラーはやめておこう。さあ、ということで始まりましたエルデンリング生放送でございます。エルデンリング、はい、まずは初注意ババッと。この放送は、チア禁止となっております。ツイッチの方入れないでね。他のチャンネルは大丈夫です。他のチャンネル、はい、ニコニコ生放送、そして YouTube でも配信中でございます。3媒体で配信中なので好きなところで見ていただいて、好きなところでコメントしてください。ただし、ネタバレコメント、指示コメントなどは、ご遠慮いただくので、なるべくご遠慮って感じですね。なので、NGC 公式 Discord の方でネタバレルームがございます。そこで楽しくおしゃべりください。よろしくお願いします。はい、じゃあやろう、行きましょう。もうガンブゲロメンド、はい、ゲーム画面ドン、イエイ。はい、さあもう皆さん9時からね見てたでしょ。大きな犬を2匹倒して、はい、そうですね、してやったりました。あれですね、35,434 ルーンございます。ちょうど犬の1匹が目光ってるタイプだったんで、はい、ルーンがいつもの3倍だっけな。あれ3倍もくれんの？確か3倍ですよ。2倍じゃなくて3倍ですよね確かね。ごめん、2倍かもしれないけど、いつもよりお姿も多くもらえるやつだったから、1匹で13,000もらったんですよね。すっげえ、相当でかい。5倍だって。あ、5倍なのだから13,000。そんなに、それは俺倒してよかったわ。それ、うん、だからそっか、だから2匹で、そしたら、5倍っつった、だから2500とか3000ぐらいか。なんか嫌な音する。うん、おい、嫌な音したお前か。おい、硬っ、聞かないですね。硬っ、もう何もないんだ、うん、俺うん、すげえな。だからそう、2匹倒して6匹分みたいな。当たんないんだけど、しゃがんでるから。しゃがんでるから、これで毒にしてやれ。毒にはなるけど、なんないな。なんないな。でもそういう意味では、さっきの2匹倒したおかげで35,000になったので、レベルは1個上げれると思います。なんないな、こいつ毒耐性。あ、いや入った、ほっときゃ死ぬよ。あとはじゃあ、うん、こうゆっくりと。 FP がありゃね、なんか血の斬撃でもなんでも。いや、燃やせば OK でしょね。じゃあ燃やしてもいいのよ。ないな。ランプつけるかい。まだキラキラ言っていますね。さっきからずっとキラキラ言ってるんですよ。意外にね、遠くからでもね、あの音聞こえてくるからね。行けるとこもうないぜ。うん、あ、そうだよ、松脇あるじゃん、松明ね。そうそう、松明でピッてやりゃ火燃えるんじゃない？いや、せっかくだから毒でやられてください、あの人。
まあほっときゃね。うーん、あ、これか、こっち登った、あ、キラキラ言ってる。これでも開かなかった、ね、開かないですね、うん、アイテムがあるぞって言ったけど、ローリング、まさか、え、違うか、残念、鍵穴もないんだよ。そうですね、あ、誰かがマークつけてる、つけてるね、中に入れることは確か。ローリングあれ、ローリングあれ、ローリングじゃないってことか、うん、あ、ごめんね、 YouTube の人ごめんね、 NGC ではね、松明のこと松明って言うんです。松明って松明のことか、そうです。まだ祭り中判定ですからね。あ、祭り中は開かない。 あ、死んだ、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 まあまあまあ、祭り中、祭り中、まあラダン祭りやってたじゃないですか、やってた、終わったら開くのか、これ、まあ、終わったらまあまあそうね、終わるとはもう終わったじゃん、一応ね、ここの中ちょっとまあ歩いてみれば祭りがちゃんと終わるかもね。じゃあまだ歩き足りないんだ、行ってないところはあるかも、この木浮いてない、この木浮いてる、浮いてるよ、浮いてはいないんじゃない、この木登れてる、根がさ、根がギュグって出てきちゃって、ギュグってね、そう、だから押し出されちゃった、根がギュグってんだよこの木。北尾さんに言っとかないと、ここの木ギュグってます、ギュグってますギュグってますよ、うん、つって、誰の足音、自分の足音、自分、今の自分な気がする、ほう、これ僕死にたくないんだよ。死にたくないから、死にたくはないね、うん、あ、こっちか、あー、ここは行って、あ、そうですね、そこ隙間がありますね、わわわ、光ってる、光ってるよ、ワープゾーンだ、で、ここに出てきたんじゃん、ここに出てきましたね、最初、うん、飛んで、うん、飛んでブーリン、で、ブーニャン、ブーリン、飛んでブーリン、うん、およねこブーニャン、およねこブーニャンだね、そうだね、隠し道の横、またもう最近その辺のメッセージも一切信じなくなったわ。そんなに、そんなに嘘つきいっぱっかり、嘘つきしかいねえこの世界、嘘ん。NGC メッセージがあった場合は割と信じるんだけど、うん、うん、もう普通に置いてあるやつは大体嘘つきで、8割嘘つきで、まあ落ちて死んでしまえみたいなのが書いてあったんですね、うん、さも本当かのように、うん。あ、で、祭りして、祭りだぞって言ってたじいさんは、うん、でも一緒に戦ったもんな。あ、でも、どっかいるかもしれないからね。これ閉まってるね。うん。将軍、将軍みたいな人。将軍みたいな、あ、そうね。将軍みたいな人ぐらいしか。うん。ちょっとでも、怖いな。もうボスは出てこないと信じたいけどな。前回、前回1回で終わったのが、ちょっと信じらんないんだよな。もう疑心暗鬼がすごい。うん、うん。どうしても3万5千ルーンは。お、お、祝福った祝福。誰かいるな。これでほっとしたぜ。一旦ね。これでレベル上げちゃえば、まあ、まだニヤニヤしてんじゃん。え、まあレベル上げましょう。おぉ、2万9000だから上げれる。何上げようとしてたんだっけな。あ、どっち、筋力だっけ、15に筋力すればほとんどのもの持ってるからって言ってたよね、言ってたよね、15だっけ、確かそう、じゃあ大丈夫、うん、あ、ちょうどいい、これで15になったんで、いろんな武器が装備できるようになる、嬉しい、うんうんうん、武器、はい、で違う、あの武器が持ちたいっつって体験持ってんだ、あ、違う、体験、体験、仕掛け棒、これそれだ、これ、うん、重量だ、重っ、ちょっと重いけどね。おじさん、一回さ、何、一回絶対使わないであろうさ、うん、武器とかをさ、うん、しまわない、そこの木箱の中に、祝福の、使わない武器をしまえば軽くなる、あ、軽くっていうか、ほら、あの、アイテムを選ぶときにさ、邪魔ってこと、いや、なんかあれか、いつか使うかもしれんだろ、大変かなっていつか武器、まあ、武器お片付けタイム、パリングダガー使うことじゃないだろう、いや、あ、まあパリングダガーは分かんないけど、そのバツがついてるやつは今のステータスでは絶対装備できないやつだから、いつか使うかもしれないじゃない、まあバツついてるやつなんか迷わないんだから、バツついてんだから、
うんうん、ああまあ、うん、古びた直剣は使わないな。うん、そうだね。これで、うん、それ決定してもらえば大丈夫。うん、体験使う。体験は、いや使う。体験、いやです。あとね、特大剣とかは絶対もう装備できないから。グレーテッペ。うん。あ、エペはまだあれだけど。ドリューの。ドリューとか。いや持っときたい。あとハンマーとかその辺は絶対使わないから。いや見ときたいじゃん。あることをさ、まあ、おきさんがいいならそれでいいよ、うん、別にいいじゃんね、うん、この量なら入れなくてもいいじゃんね思い出あるじゃんねこの武器持ってんだって忘れちゃうからそうやってゴミ屋敷になるんやって言われてますよ。そうだよ、その通りだよなんか文句あるか。炎のロジェール試験にしてみるかい。お、これ出た。炎属性になりますね。炎属性、いやうん、攻撃力、物理攻撃力にプラスして炎が116プラス24がつくから単純に合わせて300近くの攻撃力になりますって感じですね。すごいじゃん、うん、ちょっとつけたろう。一回触ってみるのありだね。ね、うん、演劇、うん、うおおい、あ、なぎ払えてきたやつね。あれ、しかもさ、FP 消費がさ少なくない。おい、こんなにフィッシュ。アボタロさん、アボタロさんは名前だった。アボタロさんの勢いで、ね。あれ、オキスさん今、あれ、はい、あれ、追撃もあるって。追撃もある。あれを撃った後に R2 を押すと、うん、追撃で何かやるって。いいじゃん。うん。おー、おえー、おかっこいい。おしかも剣に炎をまとったまま。おい、めっちゃいいじゃないか。これ接近戦ちょっと強そうですね。かっこいいですね。もうなぎ払っちゃう。うん、これでいこう。ちょっとなぎ払いの後の R2 で剣に炎をまとわせてんのかな。ああ、でもまとったままだ。もう燃えてますよ。しばらく火の棒持ってるよ俺。火の棒言うな。ファイアーモンスバリに戦えるぞ。ああ、これでエンチャンとか切れたのね、はい、あ、そっち逆です。そっちが、こっちの奥、誰かいる？ん？誰？光ってるけど。光ってはいる。動かない白い人がいる。あれは単純にあそこで話聞いてるどこかの人なんじゃねえかな。ってことは誰かいるってこと？ああ、あれ違うか。ん？ここでみんな集まった。あ、人いるじゃん。そうね、ここ集まったところいるよ。あれね、祭り終わっているよ。疲れたなって感じやね。あ、あ、おじぎさんだ。こいつはさとりなさんでしょ。おじぎさんでしょ。そうそう、あの火の巫女回復してくれた指巫女さんでしょ。うん、なんで何も喋んない。あの人前から喋んないんだよね。ペコリさん、ペコリさん、ペコリーヌ。お、うん、じゃあこの辺にいるかい。前はそこにいたけど、今はいないかな。倒した後、大体なんか喋るじゃんね、うん、そうだね。元のボスっぽい人がね。あの、アレクサンダーとかはこの間喋ったもんね、先週。中身詰めてんじゃん。そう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 。いやで、ブライブも喋ったから。ラダーンさん喋んない。ラダーンさん死んじゃった。あ、いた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 。おい、おい、びっくりした、こう旗だ。旗だね。エールガンの悟りのさんじゃないですね。うん、開かない、うん。これだ。これだね。これだ。はい。この人に話しかければ祭り終わるんだな、ね。そうか、戦祭りは終わったか。終わらせたじゃないですか。終わったよね。戦ったよね。勇者よ、お主に感謝しよう。うん、素晴らしい戦祭りだった。将軍もきっと喜んでおられる、うん、腐敗に侵され狂いただれていくよりもよほど誉れある最後だったろう、うん、終わり。さて、ようやくわしの役目も終わった。もうこの砦に残る理由もない。旅に出ようと思って。もうわしにもわしだけの古い思いがあるのである、うん。縁があればまたどこかで会おう。勇者、勇者です。チャンピオン、勇者ってチャンピオンって。そうだね。ブレイブチャンピオン、ブレイブチャンピオンっていうの。ブレイブチャンピオンです。勇気の何、チャンピオンって。
一番です。一番の人、勇気一番です勇者王勇気王でしょ。これはプロロかな。プロロするといなくなるかな。いなくならすタイム。いなくなると多分進むんじゃないかなって思うけど、じゃあ祝福いける。あ、祝福でもういいや。うん、あと今ドッスンでした。本当？あ、本当だ。うん、多分だから衝撃が手になんかコテかなんかはちょっと軽いやつにしないとダメだよね。あ、重たい剣にしたんだっけ。あ、これを持ってるか、それを持ってるからあ、っていうかそいつあれじゃん、霊炎発火使えるじゃん。はい、霊炎発火、思ったのとちげえ。おお、何それ。おい、霊炎発火です。なんか炎の魔術師に急に変わったけどこの人。ええなんだなんだ、ブレイブチャンピオンですか。ブレイブチャンピオンだからね、炎のブレイブチャンピオン、はい、戦い方も変えていきます。なるほどね、ちょっと重いのだけ気になるけど、まあまあまあ何かを軽くしましょう、うん、でも霊気属性なんだよな。そうですかね霊気属性ですかね。なるほどね、うん、あれそのさ、なんですか。あ、2つそっか。でしかもロジエル、もう僕魔法捨てましたから。ロジエル系、うわご存知だと思いますけど、魔法捨てたね。うわ、重量は結構あれだな。体験だからね、2つ持ってるとやっぱり重いか。最悪手を外す、手を外す、これ、うん、外したぐらいで、あ、無理。あ、いや重量にはなるわ。最悪それでなんとか一応切り替えでやれるから、うん、魔法飛び道具を捨てた男ですねまだ鍛えてないから分かんないけどね、本来の力じゃないと思うけど。いや、逆に本来の力しかないでしょう、うん、今。ああ、そうか素材のね、逆に素材をまだ鍛えてないから足はだいぶ重い足に使ってますけどね。ああ、そうね、大八木、うんうん、いなくなった、いなくなったの。あ、いなくなったね。あれ、ここってじゃあどうすんだ。いなくなったと魔人の時間だ。え、俺あんまり分かってねえ。あの人魔人になったの、うん、じゃあおじぎさんに話してみる。一旦城出る？城出ればいけんのかい？大八木ダサくないだろうよ。大八木かっこいいだろうよこの先ボスがあるぞ。おじぎさんいるな。一回城から出てもう一回今のところに飛べばいいかもしれないね。したらね、他の城の外の。おじぎさんはおじぎしかしないの？しないね。あ、そう、外に出なきゃいけないか、それとも、あ、円卓にいたのか。どう、元気？久しぶりだね。別に用はないんだけど用はないんだ、用はないんだ、うん、生きてる、うん、無事だよ。いや、用はないんだけど、うん、お、ん、何伝えてくれる。あれ、強い眠気がある。お前死ぬぞ。なんと深く、とても深く眠ってしまいそうだ。危ないぞ、やばいやばい。もしかしてご迷惑をおかけするかもしれませんから、うん、あらかじめ謝罪襲いかかってくるの。やめてやめて、あなたは怖い人ですからね。だいぶ生えたかってきてますね、うん、だいぶですねだいぶやばいですね、だいぶですね。こいつあれじゃない、ザ・フライみたいになっちゃうよ、ま、回れ回れ買っとこうかな。あったな、いらん、回れ回れ。あ、あ、何この、なんか茨みたいになってる。足が茨みたいになってるだけで、だけか。あ、それ隠してんのか、茨を。そのどっから、見えないように。どっから生えてる、分からん。そんな、何この茨、そんな隠すほどでも、そんな隠すほどでもなくないですか。なんか足が俺単純に腐ってんのかなと思って、ね、でハエがたかってんのかと思ったけど、そんな感じでもないですね。根っこ、ね、根っこってことになるか。敗北がいい。あー、確かにおきっさんも食らったことあるな。ジュバーってジュバーってやつ、突き抜けるやつ、うん、あれかい、あれ死の死の霧を食らった時のやつ。超礼してください。足りない、うん、あー、うん、ヘビ人、あ、あ、いたね、腐敗の眷属いたね。あんまテンション高くないですね、腐敗の眷属。うん、わかんねえ。カルマーン、カルマーン、
この辺のやつ高いんだよね、鍛えるのがね。スズランがないのもそうだけど、ラッティ1個がね5200とかでかかるから。でもフローはでもねちょっと強かったけど、強かったですけどね、うん、クラゲだろうよ。出た安定の、まずは安定のクラゲ。まずはクラゲをいけるとこまで行く。なるほどね。あ、もう7までいった。すごいすごいすごい。クララの出番増えるかもよ。クララ。クララすごいじゃん。クララちゃん可愛い。可愛いやつは育てた方がいいんだから。まあね。あとこれ鍛えてくれ。伝わってない。これはモイシかな、それとも普通のカジイシかな。これは一個足りねえ。私は10、ああちょっと、あ、モイシだね。え、違う？え、うん。あ、そう。モイシだったら一応歯科規模はいける。お金がない。シールドもいける。シールドはカジイシ、まあ、あんまり鍛えてもっていうところある。変わらんか。うん、さっき9とか手に入れたからね、うん、あいつを売ってやろう。あ、3800だ、素晴らしい。大して多くなかった。これで歯科規模は3、4、5、6までいくかどうか。売ればいけるけど1個しかまだ6持ってないからちょっと怖いよね。そうだね、うん、一旦使い勝手見てみたいよね。そうそう、2個になったらワンチャンかなみたいな。なんか杖は鍛えらんない杖だもんね。いや、杖も鍛え、隕石のやつ。ああ、隕石は無理だ ね、はい、しばらく隕石でいけるっぽいことを言っとったからいいだろう、うん、いいだろう、うん、使ってからでもよかったかも。そりゃそうだ、間違いない。まだ使用感を見てないからね。でも使えそうな雰囲気出てたよ。体験がもう一本な、いい体験でもあれば二刀流体験できるんだけどね。ああ、そういう戦い方もある。そう、そうするとだいぶ攻撃力的には防御はしなくなるけど攻撃力は相当高くなるので。体験だから、そ体験主義ですね。あ、そう、ちょうどこの間、はい、アップデートが入った時に、ええ、体験が全般的に強くなったんですよ。お、そう、なので今体験祭りです。体験が多い、体験が強くなったおかげでいろんな体験使えるようになったっていう。素晴らしい、うん、体験振りたい人が増えたわけですね。そうそう、ここ来ても別にだな。パーさんなんか言うかい、うん、どうしたね、英雄の暴行へ。いや、あ、ラダーン、ラダーンが手に入るの。ラダーンの槍、うん、あ、それたまたまたま嫌か嫌ですね。今日の腕は、うん、1本800だぜ。たまに落ちてたもんね。そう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 、女王のズボン、うん、女王のズボン軽いんじゃない。そうね、レナラシリーズだからそこは軽いかも。ラダーンの獅子鎧、うん、たっけえな。高いよね。たっけえわ。うん、力は得ない。きます。あ、ラダーンの追憶は見てないっけ。見たの、見てほしい。なるほど、一番右のやつだ。星砕けの追憶、うん、指読みにより主の力を得る。あ、それはいいんです。赤獅子の将軍は重力の使い手でもあった、うん、若き日ラダーンはそれをサリアで治めた。サリア、うん、サリア、みすぼらしい野生馬とずっと共にある、うん、サリアへ行けばおい近いとびっくりするだろうな。なんかオープニングで見た気もしますけどな、気のせいかな、うん、オープニングなんて何ヶ月見てないと思ってんだ。いや、オープニングってさっきのよ、俺らのよ。ああ、劇場の話よ。貧弱な馬の話。行ってきたよ、アルター高原東オートへ行け、オートへ行けと。これであとは双子ぐらいだよね。あれだよね、うんちさん、鈴玉はもらってないよね、うん、ないよね、うん、うん、トープスだけだよね、うん、もはや、もはや地味装備だぜ。来た、
この人も 何言ってたんだっけな。そう、解放しろっていう、オートの地下にいる、うんうん、でこいつになんか地下の鍵みたいなのもらったんですよ。排泄うんこその今からおいおいおいよしよし、じゃあもういいかい。もうそうですね、一応地引きの始まり。どうだ、うん、ケイリットかな。おっと、ケイリットのあそこにサリア行くかどうか。あ、サリア、あれ今サリアって言ってなかった。サリアさっき言ってましたね。あれサリアって言ってたよね。うん、なんかラダーンがなんかサリアでなんか覚えたみたいな。隠し洞窟してました。ここで学んだの。隠し洞窟はあの大師匠がいたとこね、助けたところ。サリアの結晶コード、うん、この界隈で学んだってこと。まあサリアっていう地名で言うならその辺がサリアなのかなみたいなイメージですよね。はっはうん、はっはあれか、隕石落ちたとこってことか。隕石落ちたとこか、オープニングで開けたあの地下墓に行くか、うん、ああ地下墓ね、地下墓地下墓。あでもこれでここなんか変わってんじゃないか。変わってほしいな。あえおえおいおいちょっと待て、がんばれがんばれ。どうしたどうした、急にどうした急にどうした君急に何があった君も急にどうした。なんかありましたね、敵も出てきたしね。誰、別の勢力。いや、ラダーン祭りが終わったんであれじゃないですか、あの何みんなが、その兵士たちが戻ってきたじゃないですか。祭り終わっと帰ってくるの。祭り中はほらもうラダーンと戦うだけですから。それなんで縦になってんの。それ何してんの。縦二刀流になってるけど、それ縦二刀流、あ縦両手持ちになってるの。え何してんの。まあ兵士たちが帰ってきたの。あのラダーン祭り通常営業の赤字市場はこう。ああそういうこと、そういうこと。あれは特別なラダン祭りが行われてたんですよ。特別中だったの。そうそうそう。はぁ、あ、わぁあうわぁ嫌なやつ、嫌なやついる。小木さんが苦手なやつ。おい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 、今はあの祭りの後ですよ。そうね。なんで、うん、王様いなくなっても、うん、生きてんのここ。まああのほら王様いなくて、あっすすけた砥石、なんと焼けた砥石刃です、うん、なんか書けるようになって、あのほら、土日だけホコテになるみたいな。ああいやそうイメージイメージ、そういう本当かよ本当に言ってる、うん、でラダーマツル終わったからみんな通常営業としていらっしゃいませって感じです。じゃあ犬復活してんじゃん。違う犬、あれは乙女がいるだけ。あれは乙女だね。いや色変わったらもうこれどこかわかんないじゃん色変わったらさわかんないじゃん。おい強い技も使っていいのよ。うんまあまあまずは通常攻撃でさ。なるほどね。色で、うん、色でなんでみんな笑うんだよ。色でわかんなくなるだろう。まあ色か。おお派手派手だね。吹き飛ばせる。なんかその炎に当たると、ああなるほどボーン。一発当たった後に爆発でもダメージあるみたいなイメージかね。連撃してるからね。うん、ちょっともう半分減っちゃった。でもこっちは消費が激しいね。もう一個のさっきのさ迷子マン、そう演劇の方ちょっと演劇、うん、うん、人には炎だね。そうね、俺だって炎で殴られたら死ぬもん。そうでしょ、うん、あっという間だよね。余裕で死ぬよ。迷子マンめっちゃおるで。いたね。ちょっと待て待て、ここどこちょっと待て待て全然わかんなくなったわい、まあ、そんな広くないけどね。来た演劇。お盾の上からでも、おい強い熱い盾。お前もか。危ね危ね。それはよく今飲めたな。強いぞこれ。これ矢で、矢で死にそうだから矢を倒したい。そんなことしてる暇ない
あ、そっちにいそうね。チクチクよく渡ったろ。3回か。3回ですね。うわー、死んではいない。でも燃え死にそうだ。ギリギリいける。ちょっと強くないですか。あー、今バックスター入ってれば。強くないですか急に。少しかっこいいな、この人。言うてほら、ラダン城を守ってる人たちですから。わかりやすくて草、どういうことだ何の話だ。なるほどなるほど、うん。違う。今のはそうね、普通の騎士じゃなくて一個ランクが高いやつだったの確かだから。強モブ、え、うん、あ、クララが、え、うん、呼べるっしょ。え、呼べない。ここはわかんない。さっきはでも呼べなかったな。その出たら呼べる可能性もあるけど、敵がいるとこになったら。あ、これあ、これ、うん、なんだ、うん、呼べないね。ていうかあそこまでの道なり道順が覚えてるかどうかですね。うわ、すごい燃えた。なるほどね。燃え、一回切れば燃えるぞ。燃えるますね。燃えます。来た。燃えます。うん。とはいえですけど、こんだけ燃えてるとこで炎装備じゃない方がいいんじゃないかな。これもね、なんか相性的には良くないよね。なんか氷の方がいいんじゃないかなとちょっと思っている。絶対そうだよ。うん。うわ、こいつね。おい、はまだあれか、ただの大盾兵士か。おい、あ、おい、これはダメ、ダメな可能性。うん、あ、なんか風邪が落ちてる。あ、ティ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 、ロストマン6000ぐらいでしょ確かまあそうだけど、確か6000ぐらい。そうだけど、さっきレベル上げたから全然全然大丈夫さっきレベル上げたから全然大丈夫。意外に鍛えてるのに使ったりしたから、うん、確かそんなに多くはなかった。そうでしょ、うん、全然全然気にしない、うんうん、うん、ってことは何をつける。ロジェールはそうね、冷たいにして普通に霜降りでいいんじゃねみたいな、ね、で、エイリだっけ。あれ、ロジェール何つけたっけ。魔力だっけ。標準魔力じゃない。本当？知力が高いから。一番最初に戻った。うん。血の斬撃にしてた？あ、血の斬撃にしてたのか。この間まではね。そう、でも霜踏みで行くか、血の斬撃で行くか次第ですね。氷結だよ。あんな萌え萌えな奴らは凍らしてやるぜ。うん、久しぶりの霜踏み、どうかな？あー、微妙。まあほら、ダメージはあれで、普通に、微妙。普通に戦えるから、まあまあ。微妙です。あ、微妙です。今そうか、魔力なのか。氷結属性にしちゃった方がいいのか。そしたら、ただ殴ってるだけで降臨できるから、霜踏まなくてもいいってことか。はい。なんかいるな、あの上。いるね。あれ、え、あれ何、おっきいトロールちゃんが、おっきいトロールちゃん、はい、ドン踏んでいく、後ろ大丈夫。これでもまあわざとだから、やってるやん。わざとだから、わざとだから。あ、強い強い。まあまあやっぱ乱戦に強い強い。ああ、盾を無視して、赤獅子のサーコートゲット。あ、来てるな。来てますね君は、あれ、それアイテムを持ってた人じゃん。君は死んでいる、うん。じゃあ霜踏みにして、あ、技として霜踏みをつけて属性は炎にするっていうのも確かにできるのか。ほうほう、うんうんうん。君はもう一人ぼっちだよダガー、ダガー、今さらダガーを持っていた。ダガー三つ葉ですね。さ、これは無理だ。ここは入れないか。僕はどこから来たんだよ、あの閉じた扉。これか。あ、ここが、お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 、はい、お、君、この先可愛いやつに注意しよう。はあ、だいぶキモいことが起きるな
備なのか残念、うん、何がだ霜踏みで炎属性は装備ができない、真逆だから。なるほどね。すごい、だいぶヒゲ伸びたな。ヒゲ伸びたね。だいぶヒゲ伸びましたね。だいぶだね。こんなだったっけ。こんなでしたね。王だけど、お久しぶりにアップで見た。女王か。こういうやついないよ。いや、いたじゃん前か。うぃ、ん、おぉ、大変。わあ、頭頭、頭突きマン踏んでいく。うぇー、ガードできなかったな。もう一回来た。わわわ、落ちる。遅い。わ、遅い。早いかな、どっちかと。よいしょ。すごい、倒した。確かに魔法になってるね。神殿石。神殿石出た。シンデラー。シンデラー。フランベルジュ。あ、体験じゃねこれ。おしゃれなフランベルジュ。体験二刀流じゃね。あ、特大剣かな。今日の、うん、まあいいや。え、何ですか。何ですか今の。あれ？どうしたの？いや、出てこなかった。今日の、なんていうんですか。どれ？お茶会のことはおしゃれに言うとなんていうんですか。お茶会。今日のアフターヌーンっていうフランベルジュにしましょう。全然わかんなかったやん。だから言わんかったんや。全然わかんなかったやん。だから言わんかったんや。なんかごめん。なんか今日のティーパーティーのティーフランベル、うん、フランベルジュにしましょう。ティーパーティーはフラン、なるほどね。のお供ですよ。ああ。お菓子みたいでしょ。まあなんかボンソワーレみたいな、なんかそんなやつね。あ、そうそう、うん、そうそう。ボンソワーレみたいな。ボンソワーレみたいなもんですよ。江戸さんひどいって言われた。自重したのに開かされた。あ、まだあった。うん、岩石さん。俺はちょくちょく落ちてますね。フランベルジュ結構体験割と使いやすくていいやつみたいなね。本当？あの左手にフランベルジュで、うん、その右手にさっきの光棒、そう、光棒で、うん、二刀流は強いですよ。ヒカキンさんみたいになっちゃう。ヒカキンさんみたいにはならないかもしれないけど。ヒカキン棒。ヒカキン棒だからね。言わないか。言わない。そんなしょうもないこと言わないか。敵がいるな。敵はいますね。しかも見てるな、うん、ここは誰もいないか、うん、遠距離ないんすよ。いや、しゃがんで後ろ。あ、もう来てんのか。はいやなんで今飛んだんだろう。こういう時は霜踏みです。そうだね。一人になれば君なんて。はいはい。ダガーしか持ってないんだから。隙だらけだぜ。もうちょっといい武器持たせてあげてよみたいになるよね。いや、赤獅子城を守るやつらは、うん、犬いないだろうね。さすがに犬は一回倒しちゃえば出てこない。うん、出てこないと思います。キラキラの聞こえるとこまで戻ってきましたですね。ついに。さあ、どこだ。でもそっち行っちゃうとまたあれだもんね。戻っちゃうっていうか。取ったんだ、うん、取ったってことになってんだ。そうね。こっちだ。そっちかな。ああ、扉が開いてなかったとか。急に緊張感のある音楽になってるな。ルパン三世はどこ行ったんだよ。ういー。あ、こいつちょっと強いやつですよ。さっき戦ったやつ。うー、私にかかれば2回目なんてないんですよ。さて、でここが開いてるんですね。はい、外に行くやつかな。あ、外じゃねえか。犬、ちっちゃい犬。ちっちゃい犬。でかいね、外だから。ちっちゃい犬飼ってる男性はモテるらしいですよ。え？昨日バラ色ダンディで言ってました。え、それ信じられる話？バラ色ダンディのことを疑うんですか？いや、うん、疑う。ここはもうみんな倒したから別にいいよね。もうなんか俺なんかそういうなんか分かりやすいな、全部疑う人ですよ。ダンディ
あの番組ニッチだから。チワワとかって話でしょ。そうそうそう。で、うちチワワ飼ってんだけど、あいつ寂しがり屋でさ、みたいなってことでしょ。帰んなきゃいけないから、え、でももうちょっと飲みたいの、じゃあうち来るっつっていうことですかね。気持ちが悪い。アウトー気持ちが悪いってことですね。いやー、こっからさっき入ってるの。そうだね、ぐるぐる回ってますね。そっちは入ってない。あ、でもキラキラ言ってる。あったー、あんなとこにいたかい。いなかったら多分ね、さっきそこまで見えてなかったんだけど。はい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 。犬と戦ったからこっち来てないと。嘘だ。ほんとほんと。まあ、瓶なんですけどね。ねえ。うん。こんなに一生懸命。ちくわかってんの。ちくわかってんだ。ちくわかってんの。文字なら、文字でやり取りしてたらいけるよね。何、どういうこと。見間違える。うちちくわかってるからさ。ああ。ああ、なるほどね。うん。それ通るかもしれないね。で、ちくわ飼ってんのっつって、ちょっと行くわって水槽にちくわ飼ってる。本当に飼ってんだみたいなね。ちくわ飼ってんなって。あれ、ちくわってもう死んでるよねっていう。怖いな、ここ。おう、お、ただアイテムあるだけ。本当にそんなことあります。うわぁ、部分職人の兵法書4、ね、さっきもあったね。この先アイテムないぞ、しかしメッセージ万歳。評価もしてやる。悪評じゃ、悪評入れちゃった。ダメじゃん、これで。うん、全部取ったんじゃないか。これ開かないでしょ。だってここは開かない。うわい、まだいる、忘れてた。下踏んであげれば。それとも、あ、なるほど、ちょっと届かねえんじゃって。もうちょっと前じゃないと。おいおい、どう。あ、でも、あ、まあ聞いてはいるけど、はい、元から体力高いな。お、びっくりした。ないですね。はい、うん、普通に。はい、ちくわにキュウリが入ってるやつ好きですね。あ、大好き、うん、ちくわチーズも好き。ああ、それね、両方置いてほしいよね。そう、揃えてね。か、あの、ちくわを素揚げしてるのも好き。あ、素揚げはしたことないな。 R2 の方、これで違う。どれの話してんだろうね。これで、あ、それか。あ、ロゴーってさささささ、うん、磯辺揚げ好きね。磯辺揚げはあれ、うん、せんべい。せんべい、え、違う。あれ、青のり入って揚げるやつ。青のり入れて天ぷらにする。磯辺揚げ、あれ、青のり、あれ、ちくわ店いいよね。青のりの素揚げ、青のりまぶして素揚げにする。俺が言ってるやつは何、知らん。磯辺揚げじゃないの。あれ、今川焼き、磯辺焼き、磯、え、違うな。磯辺揚げか。磯辺揚げ焼きって、もうね、いろんなあれが。あ、磯辺巻きだ、巻き、巻き、あの、せんべいのほら、なんていうの、円柱状態の、なんていうの、ありますね、あるじゃん、あれ、あれ好き。うーん、まあ、だから何って話なんだけど。うん。あれ、最初美味しいけど、だんだんなんか硬くなっていく気がする。硬くなる。うん、サクサク、サクサクがだんだんなくなって、湿気てくるってこと。湿気るのが早くない、あれ、気のせい。あ、わかんない、ゆっくり食べてるからかな。今は磯辺巻きの話してるよね。磯辺巻きの話、巻きの方だよね。ピーナッツ揚げも、あの、最初サクサクしてるけど、だんだんなんか重たくなってくる。おじさん何時間食ってんのそれ。ずっと食べてる、ずっと食べてるのかもしれない。これぐらいかな。あ、多分そんな。フランベルジュも取って、石結構取ったから、こんな感じかな。あとはもう頑張って、あの黄色いところか。そうだね、あそこに突っ込む感じ。一袋いけない、一袋行きたくてもいけないんだよ。え、ピーナッツ揚げと、うん、磯辺巻きは、うん、頑張っても一袋いけない。どのぐらいの袋の話してます。よく売ってるやつよ。セブンイレブンとかで売ってるやつ？わかんないけど、わかんないか、よく売ってるやつ。セブンイレブンのぐらいだったら、一袋だったらちっちゃいから、割と。食べ過ぎじゃ。いや、そんなによ。食べ過ぎじゃって。そんなによ。俺だって無理なんだって。毒のロジェールにする？あ、毒のロジェールにすることもできるね。ねえ。うん。うん。毒のロジェールだ。だ、切ってるだけで、お菓子の話。毒になるわ。切ってるだけで毒になる。うん。切ってるだけで毒になる。毒なもんじゃねえ。
毒なもんじゃねえ。じゃあいきますよ。7000ルーンあるけどいいよね。ピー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 ナッツの話。本州の選手頑張って。これあれだな、これか。あ、間違った。なんでツボ、ツボいっちゃったな。行けツボ。魔法使えないしな。毒剣は切ってれば、毒の霧を撒いてもいいし、そのまま切ってるだけでも毒剣だから。今だ。あれ強いぞ、おじさん強いぞ。あ、毒の霧が、あ、もう毒入った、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 毒入った。で、2人目出てきた。大変だ。どこにいる？いた。は行かない方がいいな。あー、ルツボさん、こんにちは。おじさん、こいつ会ったことある？知らん。名前だけはなんか言われた気がする。これも逃げてればダメですか？あ、まあ、毒が入ってる方は最悪、逃げてればだいぶダメージあったよね。だいぶ素早いのよこの人。素早いね。だ、どっちも見えてこないな、カメラ。そうね、見えてない状態で。ずっと追いかけられてんな。逃げるの怖いですね。あ、毒消えた。毒消えた？毒終わった。毒ターン終わりました。なもう一回毒にしちゃダメだ。マジで言ってんの？うん。回復。ちょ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 。ちょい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 。おじさんルツボ覚えてないか。いや覚えてる。あ、覚えてない。覚えてる。どう？おー、いいねいいねいいね。どう？あ、ね、あー遅い。いや、あ、いや、毒入ってるね両方とも。うわー、ガードされる。あ、ダメージでいけ。わあ、危ない。くん後ろ気をつけて。でしゃがんだし急いでね、こう押しちゃうと押し込んじゃうからね。あっ、アブネップス、アブネップス。結構自利品だから頑張って。近寄らなきゃよかったな。あ、そうね、そっちに変えてっていう手はあるけど、連続攻撃。素早いんじゃ。ギリギリ生きてる、ギリギリ。いやー、どっこい生きてるやん。近寄らないで、うん、この今週の戦士だけ先倒そう。最初に出てる方ね。うん、うん、奥行かない方がいいわ。なるほどね。1対1なら倒せる気がしたんです。なるほどなるほど。2匹目が出る前に倒せみたいな。そうそうそう、そういうことね。そうそうそう。あと、まあ壺だったしね。そうなのよ、壺速攻やられたんだかね。そうなの。うん、せっかく鍛えたクララでも毒&毒にしなくてもいいんじゃないかって僕は思ってます。だったらそうだね、うん、毒毒だね今ね。そう、これ霜踏みでよかったんじゃねえか。説簡単に入っちゃった、ね、うん。まあクララが毒打ってくれるけど、あ、これで毒になるんだよね。でかいでかい、うん、でも一撃がでかいんですよ。あー、確かにね、技としてのね。あ、これで今逆にクララを狙ってるから。あ、やべ、クララレベル7になったから超勝て。もう出てきた。ついていく、ついてく、ついてく。やばい、スシャワー。無理か。ダメか。ガーッと出ればよかったからね。来ないね、あいつ。見てるだけで。ゆっくり歩いてきてるから。あ、でも半分行ってたから、割とさっきよりは。いや、全然、全然いけるよ。うん、毒になったら毒なんだよ。100点。あ、100点もあげちゃった。くそー、100点もあげちゃった。え？スマッシュヒットに100点あげちゃったよ。なるほど。うわ、なんで俺100点って言ったんだろう。悔しい。100点はでけえな。でけえよ、初めてだよ。うん、は、あの、何もあれだもんね、今ね、考えてないで出ちゃったことでしょ。出ちゃった、出ちゃった。100点。血の斬撃か、氷か、まあ、炎もか。ちょっと、あ、演術の方にも、演術とさ、炎って何が違うのこれ。俺、分かってないけど。演劇でしょ。じゃあ、うん、演術と演劇、炎は何が違うの。まあ、そうでしょ。で、あ、補正値が違うか。炎にした場合は、筋力 C なのか。あ、演術は、進行が乗るのね。ん、ああ、ほんとだ。うん、進行 B だから、進行上げてるなら、演術の方が強い。上げてねえけど。上げてねえけど、演術の方が強くないですか。
差額これいくつだ。そんな変わんねえな多分。そ、うん、実はそんな変わんないと思う。それ何が効くかな、うん、神聖なでも元から B だから、あ、まあわかんねえ。安定なのは地下冷気かなとは思うけど、うん、冷たく言ってみます。炎は興津さん向きじゃなかった。いや場所が悪かっただけだと思うよここみんなあのみんな火使えるからキリンキリン。単純に炎ってほらあの進行が炎みたいな感じだから目赤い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 。あ、さっき赤い。この人結膜炎ですか。結膜炎それからあれですね、ミリンさんみたいにドライアイ。ナイスガード、ナイスカウンター。おお今氷入ったな。氷入ったから一気にダメージ入った。いいよいいよいいよ。センキュークララ。見えないですから。これは見えない。ここはダメですから。これはちょっと逃げたいな。ここはダメですよ。ここはこれはちょっと逃げた。よし。でもルツボが後ろから来るかもしれないけど、ナイスカウンター、ナイス強カウンター。さああとちょっとで頑張って。顔、あ、クララ頑張って。クララがね、うん、ルツボをね、下げてくれてる。これで、ね、こいつを倒せれば。ちょっと待って。あ、今のは怖い。あ、おい。はい。よし、いった。よし、いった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 。やった、やった、やった。いいぞ、いいぞ。さあ、あと一匹。クララがすげえやってくれてる。休んでる場合。クララ死んだ。嘘だろ。このタイミングで。このタイミング、もう完全1対1ですね。全然減らしてねえじゃん。はい、頑張ろう。あ、ひるまない、ひるまない人だここに来て強そうな鎧だしね。あー、ちょうど抜けてきちゃったな、今。ひるめ、そうね、ひるめ、ひるめよガードされてんな。きゃっ、うー、怖い。飲もうとしたらすぐ来るじゃん。そうね。お前全然同じパターンで動いてんのかあ、でも氷は入ったね。だからダメージはでかくなって。あっとい、よいしょ。あ、避けれなかったか。もう回復ないんじゃよね。ないですね。頑張ろう。無理だもう心が折れました。早いなほら、おきさん思い出して。何にも思い出せない。おきさんには黄金パリがある。そうです俺には黄金パリがあるぞ。そう、ここはあそこではない。黄金パリだ。ここだったらあなたの黄金パリが黄金パリがあった。そう、私にはあったんです、あの黄金パリが、はい、黄金パリが。神聖じゃなくてもいい、標準でいいのかな。で、黄金パリをつければいいだけなんで、うん、これでついたのか、はい、うん、これでついてます。ただそうすると右手の武器の戦技を使うためには、はい、両手持ちをしなきゃいけなくなるから、持たなきゃいい。でも使いたい戦技がないから、いい、うん、まあやってやろうぜ。うん、クララがいるし。そうね、クララいるから、うん、頼んだぜ、クララ。お、こっち来る。なんだなんだなんだまあ、俺まだ一匹だからさ。おい、ナイス。で、あ、氷でダメージ。あ、やっぱダメージでかいな。あー、スタミナさえ。おい大丈夫大丈夫、まだまだ参る。まだ2匹目で、あ、出てきたけど、まだこの勢いだったら、おい、はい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 、ガードしたいけどさすがに無理か。今のやばない。クララが多分またルツボ取ってくれてるから。あっ、クララの連射、クララ毒連射、危ない。おい、ナイス。あ、これは、あ、来た。これはきつい。ルツボと合わさった。あ、逆です。いやさすがに無理か。あ、ババ今のはしょうがない、今のはしょうがない。パリーのこと忘れてた。こいつ自体にもそう、パリーをね、パリーのこと忘れてた、うん、そうだ、俺パリーのこと完全に忘れてた
あんなに黄金パリ言ったのに。そうね。あんなに黄金パリって言ってたのにな。うん。うん、いや、ロストではないな、今のは。そこに置いてきただけだ。ここに置いてきただけです。うん、ワンピース。ダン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 。パリをさせてくれない。うわあ。うわ。早か。うわ、でもガードができてる。もう一回。ああ、今のパリしたかった。ここだ。あれ？あれ？おいシステム。一旦おいシステム。一旦おいスコ。まあもう一匹来たけど、これここ行った。あ、そうか、毒を当てた時にちょうど切るんだよな。ナイス。このまま押し切れたら楽ではある。なあ！いやあ、そっちが来た。どこ行った？今のしょうがない。右ね。ここは狭いんじゃないか？ちょっとそこで戦うと、そうだな、さっきからカメラでやられてるね。もうちょっと奥行って、でクララ置くと、うん、クララの方にやってくる。そう、ルツボが来た時にそうそれの方がルツボ、単純にここで戦うと危険っていうのが一番だね。じゃあ、うん、ピーン、ピーン、一旦クララやっていただいて、飛び回ってるからやりすぎない。おー、クララがナイス、後ろからやってくれた。あれ、遅い。アクラの方行ったということは、後ろから殴れる。うぅ、衝撃波みたいなやつ。氷になった。おい。飛んでくる。うぅ、ガードはできる。あ、早い。あ、早い。できない。これを、あ、今のって、できんのかな、パリ。ジャンプ攻撃もパリできんのかな、俺ちょっとわからん。なんかできなかったようなことを覚えてる。なんかね、危ない。よいしょ。なのに、うわぁ、2回くらった。なのに、やっちゃう。おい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 、クララがルツボはタゲ取ってくれてるから、やっぱジャンプ攻撃は無理っぽいので、そこは普通にガードで、うん、落ち着いていこう、落ち着いていこう。3つよ3つよ3つよ。じゃあそこ、これはダメなの。それダメだね。あ、クララ、クララは亡くなりになりました。さあ、また飛んでくる。今週だけ、これはできる。今のは多分できる。今週だけは倒したい。オッケー。一旦落ち着こう。こっからです。こっからパリーだけで。こっからパリー祭り。そう。こっから大木さんの黄金パリーが。はい。さあ、黄金パリーを。それは盾だから無理かな。それはシールドバッシュ。そうですね。剣じゃなきゃ無理かな。おい。うん。もう何もないじゃん。ないね。ナイス。はい、もう全部これでいこう。いやー、10回ぐらい倒せます。ちょっと少ないかな。10回ぐらいでいける。ちょっと少ないかな。危ない。まだ参る。ナイス。うい、結構ちょっと遠目でも当たるから。10回はやだ。大丈夫大丈夫、ちょっと遠目でいけるから。10回は。あ、これはしょうがないかな。今のはしょうがないかな。今のはしょうがない、ね、削ってくんじゃんかよ。削ってくんじゃんかよ。あ、今のはしょうがない。ほんとあって感じです。うん、って思いました。あ、うん、8回くらい、8回ならいけるかな。うん、もうちょい早くさ、根結倒して。あとエビね。エビはまだ早いです、うん、エビ早い早い、エビ早いエビ早さですね。エビ早のソナタ、エビ早のソナタ、エビ早のソナタ、ソナタにはエビはまだ早い、うん、ここ山口さんすげえ苦労してたよね、確かに。山口さん、なんかラダーン祭りが始まる前にこっ来たんじゃなかったっけ、祭りの前に。そう、それでこいつらがいて結構苦労してたみたいな。あ、ミニーさんも苦労してたんだ。苦労してないの俺だけか。いや、苦労してるじゃん。なんでこんなん苦労の字入んないでしょうよ。おー、なんだ今の、なんだ今の。あ、横から来てる。クララー、大丈夫、クララまだ体力いっぱいあるから。あれ、あれ、
クララが、いいぞクララ、毒でタギを取ってくれるからね。あ、毒になったな、しかも今週は覚えてねえ。危ない、無理。あ、でも、あー、今のはルツボが攻撃してきたか。今のはしょうがない。さあ、クララがどっちかを取ってくれれば、ルツボを取ってくれればいいんだけど。あ、オッケーオッケーオッケー、これで1対1になった。こいつ、ハリーあれだな、クララガードしたい。クララ死んだ。え、あれ、こっちも死んだ。どうしたどうしたどうした。心がクララと共に。ハリーのタイミング難しいですね。こいつパリー難しいけど効くの。今んとこなんかブズズボーンが多いですね。そう、なんかタイミング出てない。全然いけるってって言われた。お、誰だ、全然いけんの。モースコ、モースコ、うん、モースコ全然いける。うん、さすがモスコさんですね。やばい、やばい、敵対した。モスコさんはオキスさんと敵対関係になった。あ、全然ダメ。今あれですね、オキスさんフラグが折れました。あれ、全然ダメだ、うん、折れてるな。いや、ちょっとオキスさんルートに入りたかったらもう一度ゲームを最初から始めていただいて。大体僕、あの1回目ではルート入れないって言ってやった。なるほどね。よし、来た、起きた、見たか、モスコ。よしよし、やばい、反骨精神がおじさんを強くする。うん、来てんな、来てんだよね。で、こうなると見えないから気をつけて。見えないときは転がります。そうですね、1回は離れた方がいいと思います。早い。あ、今ダメか。来るよ。早い。だいぶ早い。それだいぶ早いな。あ、クララまだ生きてる。クララ生きてましたね。クララ丈夫だな。でもレベル7にしたからね、7にしたからだいぶクララ硬くなりましたね。ね、ありがたいね。うん、肌感棒だから柔らかいな、今週。確かに。え、うん、そうなの？おきちゃん、あとそれさ、もっと硬くなる。瓶さ、うん、体力振りでいいんじゃない？クララ呼ぶには一瓶で十分ですね。うん、その後黄金パリしか使わないから。知ってた。まあ2瓶ぐらい青いあってもいいけどね。知ってたよ、うん、確かにその通りだ、うん、そう、いいね。うわ、5はいらんな。うん、10ありゃ回復間に合うでしょ。もう杖持ってないからな。うん、杖持ってないもんね。もはやな。黄金パリも FP 使うし、確かに確かに、うん、硬い男ってなんかいるかな。いや、もういないよ、全振りしてるもん。まあ確かに、もう1上げられるけど。いや、まあ一応ね、そうだね。くんな、大丈夫。うー、違う、あ、今の違うか。うえ、2回くん、スタミナが、そうね、スタミナとにかく前だね。なんかうまいこと。おい、ナイス。だって後ろついてる方が絶対いいんだもん。そうね、だからクララにタゲが行くのを待って、うん、あー、ぼ、いや、これは、よきよけた、危ない、今のしょうがない。でもクララにタゲが行ったら自分の後ろから殴るっていうスタイルで来てるな。来てます。これは挟まれると死ぬ。ルッちゃん来てる。クララが殴ってる。今週の方をタゲ取ってしまった。クララが殴って、違う、やってんどっちを今引っかかってんじゃん。うわ、ぶねガードはできてる。あー、くっ、ガードカウンターにはなってるけど危ない。あんま効かないね、ガードカウンターね。あー、惜しい。ガードカウンターあんま効かないんだね。パリーしかないんだな。あ、一回試すのはありだけど、踏んだらパリー。騎士計画でそれのため、おぎさん一個だけ、うん、確かにおぎさんが使ってない位牌があんのよ。ほうん、誰のことですか。ですね、うん、そこら辺に一回装備しちゃっていいので、上にあるヘビ人ですか。ヘビ人じゃないな、サマリオ。おぎさん持ってない、もしかして。白金ですか。違うな。あれ、あの超講師ですか。違うな。あれ持ってねえんじゃない。それヘビ人、あれ持ってないな。レルカリア持ってないので、カルマン大丈夫です。カルマンですか。違います。
なんかスケルトン兵みたいなのがいるんだけど、ニオクララがいないね。ニオクララ、うん、まあ、クララはでも使えるから、うん、そうだろう。おクララが後ろからガードした。あ、方向ガードしたらあんなにスタミナ持ってかれるのか、すごかったな。臭いんだね。なるほど、方向というよりはもう匂いなのね。そうそうそう。って踏んだ。あ、まあ、ボタン間違ったやん。地獄だなこれ。そうね、方向台の方向ってことだよね。そうそう。あれ、今パリしたやろ。今パリしてないんか。荒ぶってんね。荒ぶりますよ。いやー、今のできないのか。俺できるかと思った今。よいしょ。これはガードは、あー、間に合わんの。間に合わんの。削り切られたな。パリが間に合わんの。遅い、遅いことも、いや遅いな。こいつに対してのパリはちょっと俺分からんな。なんか難しいよ。指離すのが遅い気がするんですよ。あー、なるほどね。押し込んだ時じゃないでしょこれも。うん、そうですね。離した時、離した時、離すのが遅い気がするんだよ、うん、近すぎるんじゃん。近すぎるかな。うん、ディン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 。つかみはダメなの。あー、それはね。うちのクラゲちゃんと戦ってるよ。あぶね。おお、弾く。うん、強っ。ちょっと邪魔邪魔これ。そうね、無理しない。三つよ、三つよの心は連続攻撃をしすぎないですから。そんなに連続してくるのあなた。あぶね。ちょっと待って、ちょっと待ってって言ってんだろう。あぶねえ。よいしょ、2回来る。見えないですね。これ見えないですね。これは見えないですよ。これは挟がってますね。一回逃げたいけど、しゃがんでました、ね、しゃがんじゃったね。ここは狼も結構有効ですよ。狼？ああ、3匹呼べるからってこと？1匹多いね。1匹どころは2匹多い。2匹多いから竹が分散するからってことか。ただ鍛えてないと速攻でやられんじゃねえか。狼鍛えてましたっけ。1個ぐらいは鍛えてた。あ、じゃあちょっと体力きついかな。わわ、うん、1か。やるだけやってみて。やるだけやって。そうね、どうなるかね。戦いは数だよ。マジか。そうね。だ、もっと出てくるやついるだろうか。はぐれ狼です。さっき言ったそのスケルトンは2匹呼べるんですよ。うん、よいしょ。さあ、ワンワン音が後ろから殴られまくってる。こちらなんか、あぶね、動き避けた。あ、いいね、ひるませられてるから。あ、ちょうどいい具合に挟んでていいよ。これはあぶね、これで後ろに来すぎると、来ちゃう来ちゃう、ルツボが。あ、いいね、あんな超強そうな攻撃を。わお。あ、狼は多分確かに鍛えてると割とありかもしれないな。いいね。おぶねー、狼死んだ。死んだ死んだ。右にいる。うわ、これはきついね。減る量は変わんないけど、ね、あ、戦闘がスピーディーになったな。そうだね、1でこれは確かに優秀だわ。で、うまくこう、うん、インプの出血も、あ、確かに、あ、インプは鍛えてるから、インプはちょっと鍛えたね。出血で一気に、で、こっちも氷で一気にダメージをっていうのがあるから。インプちゃん、うん、あ、インプね、行ってみよう。うん、俺はインプとクララが好きなのか。これでまた一人多いもんね。これで二人呼べるからね。インプちゃん、うん、自分から言ってくれるし、積極的なインプちゃん。
うみぃ、よいしょ。フルダメージじゃなかったけどさ、インプがうまいこと下げ取ってくれれば、しかも出血を与えてくれれば、あ、今氷が出たから一気にダメージ。ここいや、気をつけて、ここいや。さあビビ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 来てるな、気をつけて気をつけて。もうなんだったらもうインプに任せちゃう。あー、でもインプが一匹死んだ。あ、でもインプツボは、あ、今です。いいね、よし、いった。まだインプが生きてる状態。さあ、こっから黄金パリの時間だ。さあ、インプが死ぬぞ。インプが死ぬ前に黄金パリを決めていきたい。さあ、後ろからインプが、よいしょ。あれ、出ないな、出てないな。押してんのに出ないぞ。 FP はあるから、それ違う。うん、それだ。あ、でもガードできる。 OK、 来た。あ、はい、早いか。それな、それな、それな。うん、でも体力がまだいっぱいあるから大丈夫。はい、あぶい。あれやられてうってなった時にパリも押しちゃえばいい。でも、うん、押しちゃえば多分出ると思う。来た、早い。クーガードできる。お、出ねえな、出ねえ時がある。一応はスタミナかもしれんけどな。横間にあるよ、スタミナ、うん、あ、スタミナか、 FP じゃなくて、うん、足踏みにはジャンプと、うん、なるほど、ジャンプで飛んで避けられるかもしれない。でもこれでいこう。うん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 、確かにインプで最初の根子をガンガンやれてるからね、うん、余裕がちょっとありましたね。そうだね、余裕とは余裕とは何かはちょっとわからないですけど。よいしょ。まあ、もうこいつ無理に大ごとに狙わなくていいと思うから、うまく後ろからついてる方がいいんですよ。そう、インプと挟んでしっかりガードすれば多分倒せるので。よいしょ、もう一発。あー、なんでや。さあ、半分になってるつぼが来たけど、こいつを倒してしまえば、よし、いった。ナイス、いったぞ。まだいってる。 まあ一発だけ、うん、これでインプ2匹の状態でるつぼ、黄金パリが出るか。ガードが、これ2発来る。危ない。ちょっと待って、一回落ち着こう、一回落ち着こう。もうインプ死んじゃった。まあ言うてレベル3だからね、気をつけて。危ない。そこまで早いんだ。ビビって踏むじゃないですか、うんうん、踏んだっつってパリ出したら、それだと早いんだね。多分ね、早いんだね。ちょっと要するになんか一瞬溜めて突っ込んできてビンって切るから、うん、なんだね。そうそうそう、ディレイ。そうね、ディレイ、わずかなディレイが、わずかなディレイが。最悪、黄金バリーなの。最悪、一回戻ってインプを鍛えるって手もあるけどね。まあね、レベル4とか5にね。最悪ね、うん、最悪だけどね、最悪だけどね。うー、ガードはできてるから大丈夫。危ない、ガード。あー、今な回復中だったからしょうがない。はい、ガード、ガード、あ、できない。もう一回、おい無理をする。あー、なんかインプが頑張ってる。危ない、ガードできてる。うまく、あ、言った。あー、これはインプが死んだけど、これは生きて、ダメか。見えない。インプ、ちょっとインプ鍛えてくれ。ちょっとインプ鍛えてくれ。あれ、ロストした？あれ？今取ってなかった？ちょっとわかんないです。ちょっとわかんないですね。うん。まあ多少2000ぐらいのやつが持ってたから、まあ別に、まあ、多分鍛えることはできると思う。別にね。うん、前回から、あ、前回からゼロか。まあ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 。一発で行きたい。うん、違う、うん、違うね。なんでや。じゃあ、あっちか。
いや逆です、右です、合ってた、うん、右で合ってます、はい、うん暖炉がある方がこっち、ちょっとわかんない、なんでわかんないんだよ、なんでわかんないんだよ、知らない装備を外した新之助0414さんが言ってますけど、あれです、あのさっきの非火器棒、非火器棒を装備したままなんですよ、うん、だからそれを外して軽くする、その分防具が装備できるから、あ、そりゃそうだね、そう、手を確かに、うん、非火器棒を使わないんだったらそういうこと、これでこれじゃないです、うん、確かに、あれ、足りない、いや、あれ、あれがないだけある、ルーンだけだ、うん、ルーンはいいんだけど、今話すが増えてない、あ、話をするか増えてない、うん、ちょっと待って、ちょっと待って、いろんなこと急に起こりだしてる、それやばい、おじさんの CPU が処理能力がメモリが足りません、うん、これで、うん、調理してくれ、はいはいはい、あー、5まではいけるけど、もう一個砕くか、砕く、そんなもったいないとか言わんでもええんだ、そんなんなこれで、そう、今自分がね戦いたいあれに使うだから OK ですよ、朝礼の仕事だよ、はい、これでいいだろう、話をしよう、お仕事分かってきた、おお、朝礼の仕事分かってきた、ベイナル不死星が律の下でどのようにあり、そして彼らが何を願い惹かれるのか、うん、ヒューグ様はおっしゃいました、私はもう見習いではないと、うん、もう改めて朝礼師のローデリカ、どうかよろしくお願いします、なんか変わったじゃん、別に変わりやしない、名前が変わっただけじゃない、そんなことなかろう、なんか安くなったとかだったんだけどね、ミランダ、ミランダはいらんかな、ここミランダ、ミランダはミランダみたいな、ちょっとないけどわかんないですね、うん、そうですね、ちょっと強くなっただけですか、今なんか、え、今なんかカーテシーのジェスチャーが増えた、ああ、ジェスチャーか、ん、私にだと思います、エモートが増えたね、どれ、うん、甲骨、へたり込み、横座り、肩、ぐっすりあぐら、命乞い、丸くなる、ダイナミック、カーテシーってやつ、わかんないけど、あ、あったあった、これだ、あ、なんかメルシーみたいな感じのこういう挨拶か、カーテシー、これカーテシーって言うんだ、初めて知った、お辞儀の方がいい、うんうん、おう、めでとうございます、あ、王になったのさっき、誰か、よし、じゃあ行こうか、もうこうやっていく、いけるいける、うん、装備装備装備ね、装備装備装備じゃあこの体験外しまして、そうね、その分防具が結構重いのいけんじゃないかな、何でもいけちゃう、結構下の方いけんじゃない、51、お、55、お、大八木祭りじゃん、おや、あ、あれは銅は、銅はそれ以上無理かな、サーコート、サーコートが一番強いわけじゃなくないか、もうちょっと下のやついければ、あ、ゲルミア56、ゲルミアの方が強いで、そっちまではいける、あ、いけんな、大外、大外か、カットリス考えたら56のゲルミア、ゲルミアかな、うん、あー、ゲルミアになっちゃったわ、好きだけどこの右胸の出っ張り、うん、あとはタリスマンか、魔法使わないんだったらタリスマン変える、もうなんか完全に勝ちに行く気じゃないか、え、勝たないのいやいやいや、勝つけど勝つけどさ、勝つけどさ、ヘッドショット不快攻撃出たか、火ダメージ超増えるやつ、上の方、連撃か、こん
た連撃かトツカウンターか、うん、正気免疫正気単純に上の方のやつだと火止め回復 FP ラダゴン結局上がっちゃうからな。今の状態だと連撃かな。連撃？連撃か。連撃で行こう。どっちだい？月がでかくなるってことでしょ？月々したときに。どっちみち結構。試合に勝って勝負に出るから。どういうこと？ん？ジャンプ攻撃よでも今使ってないから。これを連撃と判断するかどうか。どこまでが連撃かわかんないな。これが連撃と判断されるか。でも強くない？強っ強っそれ連撃なんだとしたら強くなってるよ明らかに。だってボッコボコだもん。勝った。俺は連撃の男だったの。あれ俺あれ今までは何だったのってレベルなんだけど。うん、ちゃんとガードしてる。パリができれば。いやさすがに無理か。今のはパリは無理だぜ。インプが鍛えたおかげで強くなったんね。じゃインプポあった。氷になった。ここです。いやまあまあまあ。ガガジャンプしちゃった。死ぬ死ぬ。死ぬ死ぬ。今のがジャンプだね逆にね。死ぬ死ぬ死ぬ。うん。いやでもいいよいいよ。全然違うじゃないですか。全然違えねえ。さっきまでの私は一体何だった。ああこれすんのか。あ思い出した。いろいろ思い出した。いろいろ思い出した。あ飛んでたな。飛んでた飛んでた。はい。体力減ったから。いたいたそんな攻撃してた。ただもうどうやって避けたか全く覚えてないですね。どうしたんだっけな。どうやって避けたかっていう話をするとあいつ結局大きさ倒せてないから。倒してないの。倒してないでしょ。嘘でしょ。途中でやめて帰ったでしょ。やめたの。それはダメだ。倒せてないよね。マジ？うい。よいしょ。ガードできてるからオッケー。一回下がりたいね。下がりきれてない。よいしょ。おいおいおいみんな来たぞ。これはちょっとあでもまあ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 よいしょナイス。あ来た。ナイス。よいしょ。よし1匹目いった。さああとはルツボ。インプが半分ぐらいは残ってるな。ただこのままインプがやられちゃうか。やられちゃった。さあ1対1。ただ瓶はいっぱいある。ナイスパーパーリー。ナイスパーリー。おーナイスパーリーさああんま近くにいなくていいからね。はい。今のはしょうがない。なんかディレイをかけてきたから。ディレイマン。ディレイマンですねこいつは。ディレイマン先輩。あれあれあーじゃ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 待て待て。ちょっと引きすぎてんな。そう後ろちょっと怖いですね。うんガードした。後ろ気をつけて。あ今早いか。危ない危ない危ない。回復した。はい、あれちょっと遅いかな今の。危ない。ああ危ない。ディレイマン先輩ナイス。おいいいですよ。ちょっとダメージも上がってます。どうだろう。はい、しゃがんでるからパリができない。しゃがんでるのはあんまよくない。しゃがんでるとパリができない。いいパリ、いいパリ夫人。さあただもうちょっとで半分になるので飛んでくる。しゃがんでない方がいい。よいしょ。飛んでくる。もうすぐ多分飛びますね。あの V ガンになります。 V2 ガンになります。きた来た。 V2 来た。光の翼避ける。前に飛べばいい。しゃがんでる。あしゃがんでんのか。なぜしゃがんだ俺。またしゃがんだ。あ
おい、君は竜だったのかい。尻尾が出てきましたね。かがんでますね、うん、力入りまくってんな。あー飛んできた。 V2 ガンダム、これ避けれるじゃん。うん、これ避けれるね。これの避け方分かったんだったらまあまあ。ナイス、ナイス。パリガンダム3つよ。これはナイス3つよ。無理しない、無理しない。おっ、木が来るけど回復できた。ちゃうちゃう、そうじゃないね。ちゃうちゃうちゃう、うん、ちゃうちゃうちゃうんちゃう。あ、やべえな。まあ一応もう1個回復あるけど、そっちが、うん、ほい、ナイス、いいパーリー、ナイパーリー。はい、もう密用ですもん。もう密用でいけますよ。ここから密用です。うん、だから密用だっつってない。なんであれ、なんで攻撃すんだよ。どの攻撃が一番自分の中でパリしやすいかを見極められるとでかいですね。はい、ナイス。まだ見極めてないです。で同じ攻撃に合わせるのが一番いいと思う。全部食らったら今の踏みだったんだ。踏んだ後のが、うん、いや嘘ですね。踏んだ後のは嘘です。踏んだ後のはパリできてないです。できてないですね。はい、できてないです。それじゃないです。あの踏んだ、踏んでダメージを受けたことによって沖さんの密用がいなくなるんですよ。だからあれには何も反応しないで普通に逃げるとか。あれはまあジャンプすればいいんでしょ。あれできればジャンプしていただきたいんだけど、 それは頭では分かってるや、うん、最悪ガードしちゃえばいいんだけどね。でもその後の食らっちゃうもん、ガードした後。これローリングで避けるか2発目まではガードするかみたいな、わかんないけど。スタミナが足りないんですね。うん、多分。ちょっと待ってちょっと一旦ね、さっきの試合が今頭引きずってたから。うん、もう今週のことは忘れてましたね。忘れてましたよね、今。ルツボのことしか考えてないですね。おいおい、瞬殺だよ。おいおい、瞬殺だよ。いただきました。これ絶対倒す。割とみんな結構やっぱこいつはパリで倒すみたいな。もうあの尻尾さえ気にしとけばね。そうね、剣の攻撃は見て見えない攻撃ではないの間違いないから。そうね、うん、ナイス、うん、おー、ナイス、いいインプ、いいインプ、これはナイスインプ、ガンガン攻撃していく。さあインプと合わせて、合わせ技がすごい。ザーザー引きいるんだから、そのままいった。さあここで回復して、もう完全な状態でインプと一緒に戦いに行く。さあ前にあんまり出すぎない。あれ、あ、後ろ向いたんだったら殴れる、後ろ向いたんだったら殴れる。うん、これはガードし、うん、ガードでいいよ、ガードいいよ、ガードいいよ、ガードいいよ、いいガード、いいガード。さあ、あ、こっち見た。あ、大丈夫。インプにタゲが行ってる時にうまく、ナイスパリー。さあインプが殴りに行くから、殴ってしまったおかげでパリーチャンスがなくなってしまった。なくなりますね。まあ、今なしょうがない、今なしょうがない。インプ悪い子としてない、うん、インプ悪い子じゃない。危ない危ない、逃げて逃げて、一回一回一回、うん、スタミナマン、まあ一匹だったら、はいはい。あ、でも、あ、これはただもう飛ぶんじゃね。さあ V2 ガンダムに変身したので、まあただインプが1匹残ってるのはちょっとでかいかもね。はい、縦はガードする。さあインプがガンガンいったけど、まだ生きてる。恐れをなして逃げていく。え、これは気をつけて。待て待て待て、プープー、今のはでもあれだとね、オキスさんへの攻撃じゃなくてインプへの攻撃がこっちに巻き込まれた感があったから関係ないね。ちょっとね、まあ落ち着くしかないですね。密用、心の密用、このルツ、はい、ルツボさんでしたっけ。ルツボ、ルツボさんは密用と相性がいいですね。そう、もう本当にもう対密用、ただ密用を心に宿すことを、うん、そうです、そうです、そうです。ダンバインと密用さえいれば絶対勝てるんですあいつは。そうだね、そうなんです。ういで、こいつに関してはもうインプとフルボッコにすればなんとかなるから、はい、いいですね。はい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 、いいね。一回引いて影が向こうに行ったところを後ろからついていく。だって今自分が攻撃の方に、
ガードして、ナイスガード。もう2回来る。あ、でも大丈夫だった。死ね死ね。あ、これは、いや、でもリンプがやってくれる。これでいけた、これでいった。うん、オッケー、落ち着いて。大丈夫大丈夫。はい、一回ガードガード、はい、一回一回。リンプいる、いるいる、まだいる。待って待って、さあ、密用ですよ。心の密用、心に密用とダンバイン。はい、うん、はい、見えてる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 。いいよ、インプが、インプが後ろを向かせたら後ろから投げたい。はい、インプが死んだけど氷にはできた。ガードした。見えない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 。もう一発来る、もう一発来るよ。どんなに連打してもあれ以上は転がれなかったんです。いやー、心に密用とダンバインというこれだけだと何のことだか全くわからないわ。大雨と雷がひどくて CS が映らない、録画できない。なんだそれ。そんなに外すごいのか。そんなあんの。前が想定より長いんだよね。その通り。いや、いけんだけど。ランタンつけたら、ランタンつけたら勝てる。ランタンつけたら勝てんのか。まあ明るくなることで見やすくなるからね。うん、来てる来てる。大丈夫大丈夫。うん、ガードできてる。一回落ち着いて。そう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 、うん、はい、ガードできてる。そう、インプに任せちゃっていいからね、そういう時は。もうすぐ氷、うん、氷入るよ。あ、いいよ、いい氷入った。さあ、インプと挟んでおくこと。落ち着いて落ち着いて。そう、ノーダメージでいける、ノーダメージでいけるから。もう、はい、で、インプがやってくれるから殴って終わり。おい、ナイス先生、ナイスボン、素晴らしい。これはもうナイス密用。見えない。これはこっち気をつけて。貫いたね。うん、あ、今です。電撃が入ってない。インプちゃん頑張って、ちょっとしばらくインプちゃん頑張って。ここはね、そう、インプに頑張っていただいて。強いな。ああ、遠い。待て、インプ逃げて逃げて、やばいやばいやばい。まあまあまあ、インプちゃん大丈夫。まあ、インプは最悪、あれはしょうがないな。もう、あ、来た。はい、さあ1対1。さあ、こっからだ。こっから3つよ、はい、あれ、今のちょっと遅かったパッティンかな。もう黄金パリしか狙ってないです。いいですよ、それは盾なんでね。ジュンジュクジュン、ほい、ちょっと遅いか。3回、2回でしょ。4回。ああ、そう、沖さんにとっては4回っぽいんやろか。27点。引く。引く。さあ、大事に行きたいって見た時にはもう僕は死んでました。おかしいな。なんともだな。もうあいつの攻撃が、まあ、どういうのかを、まあ、覚えるしかないかな。完全に覚えないって感じ。俺が倒した時はそうでした。知らんし。もう俺裸だったんですよ、その時。知らんし。鶴橋裸マンだったんで、食らったら死ぬなのかね。もう全部の攻撃をかわすしかなかった。うん、ナイス、ガードできてる。うん、大丈夫大丈夫。はい、大事、はい、もう一発来るよ。よいしょ。さあ、ジャンプ攻撃入った。さあ、ここは連撃で行きたいところだが、行かない行かない、ルツボに行かない行かない。ルツボが来てしまった。さあ、ここは落ち着いていこう。ガードして、あ、これ危ね。あ、オッケーオッケーオッケー。うい、うん、ルッちゃん、ルッちゃん、うん。さあ、ムツボに、はい、連撃を入れていく。いいね、無理しないで。はい、1だったね、今1だったね。なんか多分インプが近くにいたから。おい、ええー、は自分から。マジかマジかマジか。 OK、 インプが取ってくれたので。意外と遠いのよ。無理しない。おい、はい、もういないの。一発、もういないっす。さあ、
ナイスバリー。今のやつ、今のやつ、今のやつですが取りやすいのであれば、そうね、タイミングを、あそこで隠しちゃうと。ナイスバリー、今のやつ。なるほどね、ダッシュ好きに関してはもう取りやすいと。でもそれ狙いでもいい、全然いいと思います。さあ変身2段階目、はい、当たった、ちょっと早かったかな、転がるのが。やばい、来るよ。うわ、ガードは一応できてる。今のやつ、今のやつ、はい、離れたんで連撃が来ない。後ろ気をつけて、後ろ気をつけて。あ、これは早いかな、ちょっと早いかな、あんなに避けれてたのに。待て、さあダッシュ好きが来てくれれば来ない。1、2、ぐるんちょ、来ないです。来たけど今のはしょうがないね、飲んでたから。ナイスパリー、今で、はい、ちょっとダメージ少なくない、はい、ちょっと気をつけてね。ダメージ少なくない。さあ来た、どうしたどうしたどうした、当たるな、当たるね、なんか変なタイミングついちゃったね。さあダッシュ好きを、縦です、ちょっと迷っちゃった。遅かったね。1、ボーン、ナイス。やっぱ月が見えてますね。せやな、うん、月は、ただ月が来んな。うわ、食らったけど、まあ生きてはいる。もうこれあれや、ここもあかんわ、ここもあかん、これ、ま、心負けんな、まだ戦えるよ。もうダメだ、心負けちゃダメだよ。ダメージを上げるタリスマン、タリスマンつけますか。致命ダメージあったっけ、あった気がすんだけどな。あーでも、うーん、外すタリスマンがないね。まあまあ、強いて言うなら連撃かな。まあ後半のことを考えるとだけどね。でもなくない、あ、致命の、あ、それか、重量になりますね。あ、まあ1個鎧をちょっと重量下げれば、あ、まあ、うん、そうね、かっこうか。うわ、でもそれきついかも。え、そんなに、だって強靭、あ、4か、4だったらまあいいか、うん、そんなもんかな。横絵だとダメでしょ。ああ、確かに。で、はーい、56でしょ。55か54になるやつがあればいいんだけど、ない、ないか、ないな、頑張るしかないな、これは厳しい。まあ、そうね、腕を変えるしかないかな。足は、足は、うん、その2つがね、やっぱ大ヤギだから結構でかいんだけど、足鱗かなんかにすればいいんじゃない。1個と、あ、2個下、んこれ、これで一回試してみる。難しいな。あ、そうか、頭魔術使わねえんだったらそれじゃなくていい。それを言い出したら僕のアイデンティティが、え、もう結構崩れてると思うのに。いやいや、そんなことないよ。全然そんなことないよ。はい、ガードできたから OK。 さあ、危ないよ、うん、ガードもちゃんとひるませてくれてる。後ろに回り込むのいいね、いいね、気をつけて。ずっと後ろには回り込んでるんですよ、うん、あ、いいよ、連撃が入って、もう一発 OK、 早かった。さあここから、さあインプがだいぶダメージに残ってる状態、うん、お、ナイスバリー、こういった、うん、しかもいった、あ、致命の一撃がね66ダメージ増えてるので全然違います。インプが空気読んでくれた、うん、今のは攻撃 しないで、インプが。さあ後ろから、あ、それはでかいな、インプを向いてるときに、おい、こぼれちゃうのがちょっとね、そこ気をつけていけばもっといけるんじゃないかなって思います。これは転がりたい、もう一発、2発よ、おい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 、おい、うわ、危ない、ガードできてる、 OKOKOK、 対応できてる、対応できてる、こっち来いよ、こっち来いって。いや、こっち来いって、いいけど、
が、うわあ、もう来た。インプが2人残ってる状態で来た。ああ、早い。なんだ、なんかタイミング間ね。押し込みの感じが変わってんだ。合わなくなっちゃったね。うん、無理しないで。1、ほいほい、突き、ガードはできてる。ちょっと待って、早い。わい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 、ドラゴン、ドラゴン。あ、インプがいない。インプもいない。ちょっと待て、気をつけて。ここでインプいないのちょっとビビって。ここはしょうがない。一回落ち着かないと無理ですね。これは無理です。後ろがあれだったな。これは無理です。なんだ、バツボタンの引っかかりがちょっと変わってる感じしてますね。え、そんなレベルの話になってきた。うん。コントローラーをそろそろ新しいのしないといけなくなってきた。馬力でやべえ。そのコントローラー今オキサしか使ってないからな。いやいやいや、そう考える。繊細ですから。繊細タッチパッドですから。コントローラーってさ、使い続けてるとさ、うん、ある時境になんか変わるんですよね。あの手の赤がどんどん要するに中入っていっちゃうんですよ。そうですね。あ、汗とかが。それでね、ちょっと引っかかったりするものなので、これね、おきさんがどうこうっていうか、普通にゲームいっぱいやってるとこうなっちゃう。ウェイ。おお、オッケーオッケー。はいはいはい。さあ、よいしょ。気をつけて。ガードできて、あー。そうだね。まあまあまあ、まだ前だ。はい、ジャンプ攻撃、危ない。立てですね。危ない。立て。なあ、避けた。さあ、インプが今、うん、ガードできてる。一回最悪を今週は任せちゃうしかないのかな。倒しきっちゃったから楽ではあるけど。はい、抜けた。うわ、これ意外に、あ、来た。はいはい、うい、うん、インプが一匹やられて、あ、ナイス。あ、違う、今週やっつけたね、インプが。さすがインプ、さすがインプだね。これ気をつけてね。1、2、もう一回、2回、はい。これ壁だな。壁ですね。見えない。まあまあまあ、無理しない、無理しない。はいはいはい。あ、でも後ろ向いてるから。うわー、インプがいった。とはいえここまで来たね。え、近い、うん、近い。あ、まあまあまあ、回復できてください。キャッ、これガードしたい。え、貫くのあれ今のは間に合ってないだけかな。さて、後ろ気をつけて回り込んだ方がいいね。ナイス、おい、いいパリー、いいパリー、うん、パリーのダメージ上がってるんでだいぶでかいっすよ。よけ、あー、もったいないけど、しょうがない。まずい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 、まずい、うん、はい、来た。あれ、違う、2回グリガ、はい、ここは回復できる。パリーがそろそろできなくなるよね。おお、近っ、後ろがね。ナイスバリー。これで全力で1回離れようか。全然だ、遅い。え、全力で離れないと。今のはあんなすぐ出してくる。出してくるね。おじさんだいぶやり込んでるな。こっちの回復に合わせて攻撃してくるんですよ、こいつ。うん、なので結構離れないと。あ、でもダメだ。あんなに見てんだ。うん、見てんの。あんな見てんの。もう起き上がった瞬間、あ、お前回復してんじゃん、イエーイって来るのよ。割と、あの、ウェイン勢だから。キャンセルアタックさん。そうそう。割とね、普段なら届かないの。で、意外に踏み込んで来るから、当たっちゃうんですね、こっち。また。また全部。また全部、ちょっと待て。おい。一回やり直していいよ。おい。うわはは、どここれ。うぃ、浮いてました。うぃ、フルボッコ。さあ、インプのダメージが若干心配だけど、なんだ。あれ、
違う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 無理しない。もう振り返り切り嫌だね。でもね、2発ついてもう逃げた方がいい気はします。結構2発撃つだけでこっちに竹が来ちゃってるから今で、インプに後ろから襲わせる。そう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 、インプ生きてるうちにできるだけインプをこう利用したい感じで。そんなに、はいはいはい、これでで、すぐこっちにね、竹が来ちゃうんだね。うん、なので嫌な人だね。うわ、ダメか、惜しい。違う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 、ニア作るよ。1,2、はい、ここは回復できる。ここまで離れないと回復させてくれない。うん、嫌な人ね。あなた。もう1回ぐらいちょっと借りさせてください。おいおい、違うって。違うってそれ。はい、あれ違う。おいおい、はい、え、嫌な音。すげー逃げたな。嫌な音。パリもう一回できるか。うんだね。おい、左の、あはん。さあ、光の翼。はいはい、あはん、ダメージをください。あべべべべべ、尻尾はさすがにパリできねえかな。おお、やだ飛ぶな。ほい、あ、ちょっと斜め行くのありかんだね。ね、うん、おいよ、おい、あだだす。まあ半分あるな。477。うん、あと5回。うん、ギリギリね。大丈夫、もう三つ葉とダンバインが合わされば。三つ葉園、三つ葉園、三つ葉園へようこそ。オーラロード開いてください。きた、開いていく。オーラロード、オーラロード開いていく。開かれた。光となんとかのなんとか言え。惜しい、気をつけて。あーはーん、あーはーん、どうしね、できればいいんだけど転がっちゃうんだよね。わかんのよ、すげえわかんのよ。あれガードできないよあれ。いや、できんだけど。今までも何回かガードしてんだけど。いや、一回ガードした後結局切られてるもん。カードした後に転がる力がないのよ私。いや、まあその時のスタミナじゃなんとも言えんとこだな。うん、どうかな、もう本当にスタミナかな。もう頑張るしかないでござる。ござるでしょう。柱邪魔。うえーい、ひるんでる。今週ひるんでる。ヘイヘイヘイ。煽っていく、今週を煽っていく。今週はもう敵じゃないと。はい、ここはね、回復を一回ね挟んで、さあこっちを、うん、ああ狙っているからしょうがない。なめく、ここでなめくだぜ。まあここは殴り勝っちゃっていいと思いますよ。オッケーオッケーオッケー。さあ一匹のインプはほぼほぼダメージがない。ナイスバリー、ナイパー、ナイパーリー。あれ、お役さんになった。なんでだ、なんでダメだな、ナイスガード。これ出ないんだよ、これ今出ないんだ。連続には出せないからじゃないかな、今ちょっと時間がかかる。うん、出した後だとっていう。はい、ガード、もう一発、おー、ナイス。あ、470戻った。あれ、なんでだろう、連続で打てないからなんとかなんのかい。多分ね。はい、1位。あ、後ろ、後ろ向いた。ちょ、気をつけてね。すぐこっち来るからね。ふいふいふい。はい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 。はい、ガードでいいと思います。はい。
にどっちに行くの。インプにタゲが急に移ったね。今さあ今です、すぐよ、すぐ来るよ。はい、ガードしてる。はいはい、ほいほいほい。で、あーもう半分行ったのか、約半分。あ、うん、インプの方に行った。気をつけて、それ巻き込まれる、巻き込まれる。おお、ナイスジャンプ、ジャンプで避けていく。逃げて、これは逃げない。もう2発くるよ。1,2。はい、インプちゃんありがとう。うん、で、インプにタゲが行くので、まあインプが倒れたけど無理しないで、うい、ナイスよ、受けた。さあ半分いってるから、ハンギャ、オッケーオッケーオッケー、いいよ、ハンギャ。さあ落ち着いていく、ハンギャ。月が来てくれると楽だけど、月ではないけど、行った、ハンギャ。素晴らしい、ハンギャギャ。はい、言葉をなくした私は、もう言葉があれですね、言葉はいらない、幼児化されましたね。ここでナイス、俺は氷も入ったので、三つよ、氷が、あと三つよです。はい、あと2回で、無理しない無理しない無理しない。うわ、まあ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 、食らっても一回離れれば大丈夫。あー、か長っ、それ最後だからやってくんのが長っ。今のは知らなかったやつだからしょうがない。伸びましたね、長い尻尾。知ってた知ってた、だと一発グルーンからの、欲を言えばインプタゲ取ってる時に毒ナイフも入れていきたい。ああなるほど、大丈夫か。最後伸びるんか。3発来たね、3発目が超長かったから、さっきまで伸びてなかった。そうそう、分かってればずるいわ。まあ最悪ガードで削られはするけど、うん、死にはしなかったって感じだな。でもあれだよね、あの体力があとちょっとまで行ったからやってきた攻撃だと思うので、せやな、うん、今のはちょっとしょうがないよね。なんか3段階目みたいなイメージだよね。ナイス、ボコボコにしてやんべ。上の位置、おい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 、気をつけてね。今のは、おいおいおい、危ない危ない、しゃぶでしゃぶでしゃぶでしゃぶ、落ち着いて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 いこう落ち着いていこう落ち着いていこう、一回一回ね、インプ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 、どういう、ちょっと、うん、うんうんうん、一回落ち着いていこう。柱、インプと挟みたいからちょっとなんか引きたいところだけど、入った、まだまだ、いや危ない、危ない、入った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 、おいおいおい、うんうん、瓶変えといて、で無理しないね。あれ遠い、ちょっと遠い、倒した、倒された、倒された。あれ、うん、ちょっと遅かった。はいはい、1、ほい、遠いので来ない、来た、ほい、ナイス、毒も入ってる、はい、ナイスパーリー、うん、さあ何をしゃがんでるしゃがんでるしゃがんでる、これよくわかんない、なんかまあディレイかけて、ほい、ナイスバリー、毒も入ってる、はい、はい、半分になったから気をつけてね、あれが来るよ、そこは無理しちゃいけない。うい、よけた、さあ変身来るか、入った2段階目、さあ光の遅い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 、今しゃがんでたしね、嘘。うん、ずっとしゃがんでます。いや今はわざと押し、あ、今のはな、しゃがんでると聞いて押し直したらしゃがんで、あー、もう一回って感じが、まあ力んじゃうからしょうがないんだけどね。さあ毒はまだ入ってる状態、おい、ナイスバリー、はい、2918、毒、あ、毒終わりました。さあこっからはナイスバリー、遠、あんな遠くでもいけんのか、あ、え、嘘、ちょっと持ってないけどしょうがない、うん、あの、落ち着いて、おい、突っ込んだな、早かったな、復帰が、まあ、ちょっと距離があったかしょうがないのか、ナイスバリー、はい、ナイパー、あと3回回復はうまくできるかな、危ないよ、近くにいるとやっぱり何か来ると思った方がいいと思う、ハリーの回復が、ナイスバリー、したいな、はい、
いな。そうね。あ、ただ、さっきの尻尾が来る可能性あるから後ろ気をつけて。だから離れたんじゃが。そういうことか。見えてないのがすげえ怖かった。なんか引っかかってこい。ナイス！死んでくれ！いや、これは倒れたところに切っちゃえばいい。やりました。遺跡の大剣ゲット。やったー。あ、これはあれですね、色が違うから伝説の武器みたいなやつかもしれない。死ぬなよ。毒入ってないな。毒とか入ってないから大丈夫。血も入ってないし毒も入ってないから大丈夫。おお、来た毒大剣。空から降る遺跡の残骸、うん、その砕けなかったかけらを鍛えた武器、伝説の、お伝説の武器の一つ、うん、その遺跡は隕石により崩壊したとされ、この武器は崩壊の力を宿している崩壊派、うん、専用戦技、崩壊派、剣を掲げたそれを叩きつけ、地を走る重力波を放つ戦技。地を這うやん。さすがに筋力50は両手持ちでも無理だな。でっけえけど崩壊派で、なんか重力波が本当だったら出るみたいな。そうかな。筋力50か。無理だ。まあ、特大剣はね、楽しい。おー、あれ出たね。あ、あれか、R2 のやつか。R2 ですね、これ。それは出るんだ。おお、爆発するんだ。もう特大剣はもう一撃のダメージにかける感じだからね。かっけえ。特大剣二刀流超強いよ。脳筋最強武器。そう。もう何も考えず。あー、しゃったー。よいしょー。いやー、倒したね。大満足です。いやー、頑張った頑張った。インプちゃんありがとう。インプ、おきさん会ってんね。インプちゃん、インプちゃんありがとう。まあ、後の祭りではあるけど、あの、うん、クララじゃなくてインプを7まで上げたかったね。まあでも上げられますからね。あ、まあそうね、7まで上げましょう。あ、これで。いやー、これはちょっとやった、嬉しい。まさかラダン祭りの後にまだ赤字市場でこんなに激戦が待ってるとは。知ってたんだろ。はい。いや違う、今日でもここやるとは思ってなかったから。俺、君たち知ってたんだろ。やるとは思ってなかったから。やっちゃったよ。でも俺だって確実ダンジョン行く流れだと思ってたから。ダンジョン行かないじゃん。まあ、いつでも行けますから、ダンジョン。まあ、いや、そう、確かにね。ワープすればね。いやー。はい。祝福は開けてありますから、ね。開けてありますから。いつでも行けますから。いやー、ようやったわ。マジやったわ。あの、魔法とか一切使わないで、純粋に剣士として戦いましたからね。はい。うん。盾、すげえなー。やっぱ、お供は大事だね。お供は、うん、だいぶ大事だと思う。お供パワーですね、これ、完全に。逆にな、お供が呼べないときが一番辛いね、そういう意味ではね。呼ぼうよ、うん、いつだって。江戸さん誘導してないよ、むしろ今日は何にもあれだよ。赤字市場、赤字市場にでも行っていい予感は出てましたけどね。まあまあね。でもまああれで終わりなわけない場所でしたもんね。ラダを倒して、まね、うん、じゃあみんなどこ行ったのみたいな感じになるからね。そうそうそう、うさんくさかったから。そうそうそう。じゃあこれでこの赤字市場は終わりってことでいいですね。うん、探索自体は終わってるので、もう一回広場行ったら今度馬が一匹ぴょこっていたりするかもしれない、ね。うん、もしかしたらね。うん、よし、うん、普通隕石の落ちたところに行くんじゃ普通にやっても進まないっていうのは俺知ってんだ。難しいとこだよね、このゲーム。このゲームってわけじゃないな。うん、フロムソフトウェアってやつ。そうね、高野菜だったってことですね。ラダン祭りの高野菜が本菜でしたけどね。まあラダンより確かに高野菜が本菜でしたけど、ラダン大体呼んで倒してたからね。ね、うん、ちなみに山口さん、うん、ラダン一回も殴んない倒したっつってよ。あ、見てたの。もうずっといなくなったら呼んで。お祭り鑑賞会だった。うん。あ、祭りやってんな、あ、人がいなくなった呼びますみたいな。いや、これ今ちょっとゲーム画面してもらっていいですか。うん、あ、ミニさんだっけ？超かっこいい。あ、山口さんじゃなくてミニさんか。ごめん、間違えちゃった。おえぇ、超かっこいい。何これ、超かっこよくないですか？すげえ。もう僕の頭が世界中みたいな。ほんとだ。黄金樹みたいな。まあ、魔法使ってないけど、その頭もうあれなんですけどね。いや、だからこれがミキみたいに見えるだろ、これが。ブワーってこう、俺が黄金樹だみたいになってるだろうがよ。そのさ、うん、
あ、これあれか、祝福のあれか、そうもやもやか、何かと思った。それと合わさってさ、ね、いい感じじゃん。ちょうどこう頭にこう頭の上からこれが出たら面白いなと思って、祝福のシュワシュワが。これはできるかな。これはでも動かない。ああここだと動かないのか。あでもちょっと動かして、なんかもったいない、カメラ、あ無理か、もうベスポジなくなりました。あごめんなさい。ああすいませんでした。というわけでおしまいです。はーい、今日もありがとうございました。ありがとうございました。いや激戦でしたね。以上。2匹同時ボスは初めてでしたもんね。アジン親方、アジン親方一応いたか、ブリですね。そっかそっか、ブリでしたね。それに比べるとやっぱね、圧倒的に強かったですからね。圧倒的でしたね。うん、僕はルツボを倒した気でいましたからね。なのであそこにいたルツボを大木さんもう一回行けば倒せるよ。でも落ちちゃうじゃん。あでもパワーアップしてるか、だいぶパワーアップしてるから、そうこのタイミングで行けば倒せるんだ。うん、倒すことはできると思う。そしたら何か手に入るんだ。かもしれないね。 OK。 はいはい、あとはあの手に入れた、ルーンでまたレベルが上がるんだったら、あ見てなかったね、全然その辺も倒したっていう感じだったから確かにそうはい、上がりません。あ、はい、1万6000ルーンでした。意外に、うん、はいはい、必要ルーンは3万36ルーンでした。あはい、半分ぐらいですね。はい、これで終わりです。はい、ありがとうございました。まあ激戦も激戦だったんで、次のとこ行ってどうこうは、まあ、また来週という感じで、うん、はい、よろしくお願いいたします。はい、ではエンディングのお時間でございます。おきつさん、はい、告知関係ございますか。はい、今日は24時からテニスの王子様アンダーセブンティーンでやっと出番が来ますはい、だから24時から見てください。見てください。はい、30分後、はい、35分後です。うん、あとあれです、ネットフリックスで、うん、ミュータントライジングはもう出てこない、通称 RID タートルズの映画、はい、ドナテロ役で出てますね。見てください。え、ドナテロなんだ。はい、すげえ。あ、まだ見てないですか。見てないです。見てないです。よかったらドナテロなんだ。はい、ドニーと呼んでくで、うん、TMNT。 はい、そうなんです。うん、そうですよ。え、なんで見てないんですか。僕ツイッターで書いたのに、何役かは書いてないけど見てねって、役名書かないで見てねって書いてるときは見て出てますから。あ、それでどの役かを確認してねっていう感じなわけね。フート探偵もね、うん、出てきましたから。ドナテロ、俺ゲームでコン使いドナテロ使ってましたもんね。そうでしょ、昔。お、やっとるやっとると思いながら見てましたねあ、そっか、この間の、そっか、うん、あれね、スイッチでね、うん、それだわ、ね、はいはい。え、ヌンチャクとサイトコンとなんだっけ、棒よ。あ、コンが棒か。まあコンが棒ですね。あ、刀ですね。剣よ、刀よ、二刀流、うん、はい、そうはいはいです。他は大丈夫ですか。イベントだったりグッズだったり。大丈夫でしょ。グッズはちょっと先走って、はい、今日って言ってましたけど、あ、早ければ明日。おお明日、うん、バッグとスウェット、うん、出せるかも。なるほど、明日。おお、で1週間も予約取らないから。おお、割とキンキンですね。よろしくです。うん、はい、じゃあ次はオキツンリングを作ってください。オキツンリング作るかな。どんなんだろう、ね、どんなんだ。奈落って書いてあるのそれはもはや奈落リングよそんなん作ってくれるんだよ。言えば作ってくれないからね。買う人がどれぐらいいるか分かんないよね。いやでも型から作るってなると、ああ、漢字が、そうか、そうああ、そうか、そうか。そんなに、ね、だって売れないぜ奈落リングって。まあ NGC の視聴者は逆に、いつも買ってない人が買うかもしれないね。奈落っつっていや奈落リング型作って、いや型は高いですよって言われる。ああ、やっぱりね。刻印はね全然いけるんですけど、ね、ああ、そういうことか。うん、なるほど、そういうことか。そうなんです。え、刻印で奈落って書くだったらいける。ああ、そういうことねでも漢字がいいでしょまあそうだね。ね、うん、漢字で奈落漢字の奈落刻印を作って、こう、うん、ガーン奈落それは打ってるところを見たいわ、なんかいやそれ職人さんがこう、職人さんが黙々とやって、一つ一つを大切に、うん、一応でも一つ一つちゃんとあの、うん、アクセサリーも手作りで作ってますから、うん、はい、お一人の方が作ってますんでね、うん、はい、
あ、T シャツもだいぶお待たせして申し訳ありませんでした。やっとね届いたということで、うん、なるほど、うちにもやっと届いて、うん、はい、昨日早速グレーを着てましたけど、ね、はい、来てください、はい、OK、ボーダーラインの T シャツは洗濯しても剥げないですか。洗濯しても、まあ、なかなか剥げにくいと思いますけど、裏返して洗った方がいいと思います、うん、ああ、そうね、表面があの、うん、撥水加工的になってるんで、うんうんうん、で表のまま洗うと多分水を弾いていくんですよ。ああ、そっかそっかそっか。裏返して、うん、であの自分の汗が染み込んだ部分を洗っていただく。ああ、なるほど、内側のね。うん、ああ、なるほどなるほど。基本的にプリント T シャツは裏返して洗ってください。うんうんうん、うん、はい。世の中のすべてのプリント T シャツ。なるほどね。はい、はい、優しく洗ってください。洗ってください。はい。はい、です。江戸さんは洗っても剥がれません。はい、はい。じゃあ江戸さんどうぞ。もう剥ぐものがないです。江戸さんどうぞ。はい。では明日江戸さんというか NGC でございますけども、うん、こちらザザン来たー EDF これよ EDF これよ6ついに発売です、ね、ついに発売もうあと30分後30分後30分後はい皆さんお待ちかね EDF6 世界がなんか5の後なんでお客様がやった後静電ですねもう救ったのに、うん、あんなに苦労してあんなに苦労したのに最後顔面にレイピアを当てまくったお客さんずっともう何が起こっているの、うん、ってやってた。そうそう。もう接近してうわーって言いながらやってた。やってた。ギリギリ倒せたあの戦いから。あの戦いから数年後、はい、の物語。そうしたら地球はボロボロになっていた。まあボロボロにはなってますよね。はい、なので装備とかがちょっと劣化版みたいな感じらしいです。はい。なんかその辺の設定とかも含めて、うん、新しい侵略者がまたやってきますということで。なんとか生き残った人類が、はい、うんうん、人類がどう、うん、どう生き抜いているのかという48時間ですか大変ですね大変ですよいや48時間やないないないやないちょっと24時間24時間じゃないからあ違うのそれを俺も持たないし視聴者も持たないから明日の20時から明日20時から約4時間ぐらいまずやって、はい、うん、でまあ金曜日も4時間ぐらいだと思いますけど、うんうん、はいやりますんではい、はいよろしくマルチを最初からやる予定なんでああそうなんですねそうなんですそうなんですなるほどはいもう早速ガーっていく感じですオキシさんは残念ながらエルデンリングなので、うんうん残念ながら地球防衛軍6にはあの出ないんですけどもはい、はいちょっと江戸さんと一緒に地球を守りたい方はぜひご参加くださいいつか誰かがまずは視聴者の皆さんで、はい、そうですそうです一緒に守っていただければと思いますはい、はい、よろしくお願いいたしますお願いしますはい、だ予約特典はあともう30分であれだ、ね、そうなっちゃうかな、うんうんうん、もう今、うん、ぜひぜひって感じで今お買い求めくださいはい、はいうん、そんなわけで、はい、気になるもんねだってあの後のあの後ってね白熱の戦いはアーカイブなどを見てくださいはい小木さんの、はい地球防衛の5のありますんで、はい、あの見てない方はね、うん、そのうちリンク貼っといてくださいぜひぜひいっそ最終回だけ貼っといてくださいそうねあれからこうなってっつってね、うんうん、よくやったよあの放送も小木さん、はい、ペットボトルロケットとか飛ばしましたね最初の頃やってたわ最初の頃ペットボトルロケットとか飛ばしてましたはい、はい、そんなわけでよろしくお願いします、はい、よろしくお願いしますでこの後、うん、ちょっとですけども、うん会員限定やりますおやるやるしかない小木さんちょっと疲れたと思うけどやりたい見たいやもう見た見た200人ぐらいで見たはい、はい、というわけで、はいこの後は G.I. Joe漆黒のスネークアイズについて江戸さんが語る放送が始まりますんで、はい、お楽しみにお楽しみにはい、はい、小木さんもちろんいますんでねはい、はい、いますんでツイッチのみになりますけども会員の方はぜひ、見てくださいよろしくお願いします、はい、じゃあ、はい、またねまた来週来週はマルチやるかもねなんですか？夢